はい、という形でですね。はい、グッドロッキングイカワという形で。昨日ですね、津村、高橋、原根、井川の4人で行いました、戦乱プレビュー放送、ご覧いただけましたでしょうか？見た方、どんぐらいいますか？みんな、まあ、きっとね、まあ、俺の放送を見てるぐらいのマニアの方なら、まあ、プレビュー放送も、ごめん、忘れてた？そんなことある？っていう形でね、ファーとリカーという形でね、まあ俺の放送を見てるぐらいマニアの皆さんならきっとね、まあ若返りの儀式買いました。どれそれ、4点ゲインワンドローかな。はい、という形でね、まあきっと見ていただいたかと思うんですけれども、もしね、見逃してしまった方も、ニコニコのタイムシフトですとか、YouTube ライブ。YouTube ライブの方の、YouTube の動画としても残ってるので、はい、お好きな方でご覧いただければなと思います。はい。はい、ありがとう、ありがとう。そう、そういうことね。なんでね、まあ、僕のおすすめだけを伝えると、これか。残骸の漂着。バビン。これと、赤両面。赤両面。どこやねん。赤両面。これ？これ。あと、ファートリですね。そう。まあ、ブラスカとかもね、正直選びたかったんですけど、まあ、ちょっとね、原根くんと被るなっていうのもあって、そう、この4745とかもまあ、絶対あんちゃん選ぶだろうと思って、まあ、意図して外したやつはあるんですけど、実は。ファートリー。まあ、この3枚が、井川のおすすめですよ、と。はい、今回はね、まあ、前回、剣打を当てたということで、いや、リアルと MO でのおすすめカードは全然違うけど、MO は、神話レアを全部買っとけだから、基本的には。スカラブの神が一体何チケから何チケになったと思ってるんだ君たちっていう話だからね。まあそこは全然違うんですが、ね。という形でね。まあいくつか紹介させていただきました。まあ他にもね、喋りきれなかっただけでね、個人的に気になってるカードはたくさんあるんですが、まあそこはね、まあひっそりと、まあこの放送を見た人だけにお勧めしてもいいね。あの放送では伝えきれなかった、これがいいぞみたいなのもあるかもしんないし、まあないかもしんない。まあ、そんなにあるわけではない。そう、なんで、まあそういうのもね、挟みつつ、今日も放送していきたいなぁと思いますよと。そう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 。今日することあるの？って。まあね、ちなみに、まあ裏では、ビッグマジックプロの、ローリーさんがね、放送してるんで、ちょっとさっきちらっと見たんですけど、スタンダードをね、回そうとしたら、スタンダードの練習が、とかもうローテーションが終わっているため、すべてのデッキが使えないと。わ かるこれ。もう、ローテーションしちゃったから全部使えない。そう。まあね、イカの放送ぐらいなら勝てるやろっていうね。そういうあれを感じますが、原根放送はちょい勝てんけど、まあ、井川ならええやろみたいなね。そう。っていう感じなんで、まあ、ローテーション後のスタンダード。まあ、要するにブロック構築、ウィズ、強迫、ライトニングストライク、オプトを回すか、まあ、もしくは、モダン、で、遊ぶか。まだキューブもあるんで、キューブして遊ぶか。まあそういうの、あ、そう、M10 ランドもあるからね。そう、ローリーさんの放送はね、面白い。好きです。ただ、今は、僕の放送を見てほしいなと思いますが、まあ、パウパーもあり。一応デッキはこの間ね、昔組んだやつがあるし。カラデシャモンケットブロック構築に、ディレスオプトラン M10 を、まあ、添えるのもあり。
みたいな感じでね、まあ、今日は何やろっかなって言って、まあなんでちょっとまあ先にね、たまには話そうかなと、うん、おローリーさんの放送はつべで見て今は井川さん見ます。ありがとう、ありがとう、ありがとう。昨日の放送面白かったですよ。ありがとうございます。そうですね。はい、昨日のねああいった形のプレビュー放送は、今後もマイエキスパンションやっていくんじゃないかなと思うんですけど、きっと、ローリーさんに試合申し込むのはまあありですが、怒涛の以下は怒涛の以下の話は忘れよ、ほんまに。あ、プレインズワーカールール気になったの、どうなったんだろうね。ちょっと試してみる。確かにプレインズウォーカーは、プレインズウォーカーはちょっと試してみますか。それちょっと気になるね。じゃあちょっとだけ、じゃあなんか作ってみる。ソリティアで試してみよう。OK、そうしよう。じゃあ、何に、一番持ってるやつどれかな。チャンドラとかにするか。チャンドラ重いな。リリアナにするか。ジャンドでギレジェイス。ジェイスあんまり持ってないんじゃないかな。ジェイスにする？全部のギデオン持ってるかな。じゃあギデオンにする？ギデオンズにする？はい。じゃあギデオンズちょっと作ってみますか。まあギデオンと、ギデオンと名の付くやつをとりあえず、まあ確かにね気になるよね。本当に、あ、でもあんまり持ってねえな、俺。キテオンも持ってない。すいません。ちょっと待って、ちょっと待って。全然もう、そもそも持ってない。7枚。これだと試しづらいな。ちょっと待って。リリアナ何枚持ってるかな？思ったより持ってないな。リリアナは9枚持ってる？ 8 枚か。そう、そんなに持ってないからね。ジェイスは？ジェイス何枚持ってる？ジェイスこれしか持ってない。ダメじゃん全然。以下はチャンドラ、チャンドラが一番あるか。そんなわけないな。うん、要するにこういうのはコガモにやってもらわないとダメってことか。いやガラクもね俺全然使ってないよ。そのため売ってるしね。ゼロ枚。そもそもガラクというプレンズウォーカーを持ってない。まあまあじゃあこれでいっか。はいはい。じゃああとありったけの土地入れようもう。ガラクかわいそうだな。ニッサなら持ってるよ。ニッサならほら6枚持ってる。アジャニか。ちょっと待って、全然持ってなくて逆にびっくりするわ。あ、もう売ってるし、俺じゃあアジャにも売ってた、全部。結構ね、資産難になるたび、こういうところ切り崩すんですよね、僕。もうこれでいっか。はい、アッドランド。プレインズ。ありったけの KH と山入れて、沼入れて考えよう。じゃあ、とりあえず。はい。はい。アッド10。はい。沼10。回んねえな。こんなに適当な放送がこれまであっただろうか。はいはい。ほらこれスマス、ちょっと待って、これだとリリアナが出ない。はい、 OK。 じゃあプレイしよう。ゲート通知の出番だ。持ってないんじゃない。あ、ハマさんの個数はね懐かしいね。どうやってやるんだっけ。コンストラクテッドオープンからジャストフォーファンのフォーマットソリティア、ないな。フォーマットはスタンダード。デッキは、あ、そもそもフォーマットスタンダードじゃない。もうギデオンが落ちたため、モダンかこれ。デックギデオン、ギデオンズモダンでしたね。プレイヤー、あーソリティア、これだ。マッチオプション、ツーウィン。はい、オッケー、いくぞ。いくぞみんな。ギデオンとリリアナを集めろ。音声が出てない。
うーん、マリガン。うーん、マリガン。うーん、キープ。ちょっと待って、全然来ないぞ、これ。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。ちょっと、きっかけ倒れな気がするな、これ。大丈夫か？ちょっと待ってよ。ちょっと待って。ちょっと待ってよ、ちょっと待って。ああ、来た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 。皆さん、お待たせ。お待たせしましたよ。はい、こんばんは。さあ、ここだ。行け、俺のリリアナ。おら、おお、揃った。すごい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 。おお、おお、いいね、これ。え、レジェンダリープリンズウォーカーって書いてある。あ、ほんとだ。レジェンダリープリンズウォーカーって書いてある。すごいすごいすごい。いやー、これねー、ついでにギデオン出してみる。じゃあちょっと待って、ギデオン引くの大変なの。ちょっと待って、ギデオン引かねえぞこれ。ギデオン、お前ら、ギデオン、こっちのギデオンじゃない。ギデオンも出す。ギデオンも揃えるか。ちょっと待ってね。そう、井川さんの放送を見てためになることね、めったにないからね。たまには。いや、このギデオンは出しても意味ねえだろ。うん、そりゃ意味ねえだろ、さすがに。ちょっと待って。いやほんとね、ベールのリリアナとね、ラストホープがね、一緒に使えるのはいいですよね。あ、でも確かにバグてか、こっちだけお前引いたんだけど。お前ら来すぎだろ。ほら、いや、そらそう。いや、そら、いくらギデオンは、いや、さすがにそんなバグんない。うん、そらそう。ちょっと待って、ギデオンも揃えたいんだけどな。もういっか、諦めたら。もうみんな飽きたでしょ。あー、オッケー。これね、天地無双の構え、これだろ。ほら、え、これ、ちょっと待って。おお、一緒に殴れる。すごいすごい。うん、すごいんじゃないこれ。ちょっと、え、ちょっと待って、これクリーチャー化して、これをクリーチャー化して、俺3マナのギデオン持ってた？持ってなかった気がするな。まあこんな感じでね、はい、すでに使えるようになりましたよと。ギデオンジュラとね、アライオブゼンディカが一緒に殴るという、この珍しい盤面が。ほら、死ねえか。あ、確かにルール変わったってことは、キューブプリンズウォーカー並べれるじゃん。オッケーオッケー、キューブ行くか。じゃあキューブするか。それか、そう、それか、キューブの時間か。プリンズウォーカーね、何体も出せるんだったらね、取り得だからね。なんならもうそれか。またプリンズオーカー縛りやる？いやでもね、このルールね、マジでね、早く変えてほしかったんですよ。あとは言いますとね、まあ真面目な話をすると、これ、まあ僕はこのデッキにモダンといえばデッシャドウジャンドのお熱なんですが、このデッキのお熱なんですが、やっぱね、これね、これがね、同居するとどんだけ強いかって話なんですよ、もう。マジで。うん、アブザンもそうだよね。アブザンも、あれ、これラストホープ入ってない、このリスト古いな。まあいいや。まあ要するに、こいつらって片方しか出せないから枚数を絞ったりとかしてたんですけど、いや、増量もあり得る。ラストホープで小型を潰し、ね、ベールで大きいのを潰す、もしくはベールで捨てたのをラストホープで回収するっていう、もうね、そういうリリアナとリリアナのね、もうコンボみたいなもんだからね。いや、すごいよこれは、本当に。どっちが先からでもいいしな、これは。いや、すごい、早く一緒に出したい。うん、いや、4-4にはしないけど、まあ
例えばね、まあこのちょっとこのリスト古いんであれですけど、リンガリングの枚数を減らしてリリアノブザベールとラストホープの枚数を作るとかはありそうだな。これとかいつのリストだ、これ。これはね、いつのリストかわかんないけど、うん、そうなんでね、いやーいいね、これ昭和のリストですね。え、でもね、どっかで作って1回ぐらい回したんだろうな。これ入ってるから1年以内のリストですね、これは。お、そんなリリアナがハレリアではなんと、どっちのリリアナかわかんないから、とりあえずリリアナって検索して高い順にしよう。在庫ありのみ高い順。はい、あ、もうすごい、だいぶ下がった。やっぱスタンダードのローテーション落ちの前なのでこの値段になりましたが、でもね、皆さん考えて、ベールのリリアナスタンダードの時より高いからね。わかる？モダン仕様で絶対このカード上がるから、持ってない人は今買いましょう。今買うならなんと今。え、今なんかセールやってる？へえ、ハレリアプロス大量加入記念セール、新たな競合がたくさん加入して井川の影が薄くなったハレリアプロス、世界では世界でも類を見ないほどの超力メンバーたちの活躍を願い、俺以外のみんな頑張れってん？井川さんは今プロズだよ。うん、まあギリギリプロズ、ギリギリプロズ、うん、わかんない、プロズと書いてホープスかもしれないが、まあ一応ハレルヤプロス、うん、はい、っていう感じですね。はい、どうでしょうかという形でね、まあいろんなセールやってるんですが、今回はハレプロ大量加入記念ってか、語呂悪っ、大量加入記念セール語呂悪っ、うん、でもね、語呂が悪い分内容がすごいいいっていうね。はいはい、例えばね、やっぱね、このね、あ、おすすめ、これ難題の予見者、これね、これ将来2000円ぐらい、ヴィンテージまで使ってるんで、このカードが下がる理由はないです。今が買い。あ、大赤カフェッチ買った、ありがとう、俺のためにありがとう。これはすごいね、安い、絶対買うべき、上がらないわけがない。リアリティスマッシャー380円はもうアホの極み、どうせ1000円ぐらいまで戻るから、こんなの。うん、ヴィンテージとかね、レガシーでね、4枚使ってるカードがね、380円なわけがない。いや、そう、エルドラージ今が一番安いんで、絶対に買いましょう、もう。一生使います、こいつら。こんなに強いクリーチャー、今後出ないからね、もう、はっきり言って。そう、スタン落ちのカードは今、まあ、時期的にね、売られてるもんなんで、今が買いです。蛮行もね、そう、蛮行とかラストホープとかは買い、もう買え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 って感じだね。で、まあどうせ買うなら、まあ備考欄に井川さんの放送を見て買いました、いつも楽しい放送ありがとうございますって書いてくれると、まあ俺の査定が上がったり上がんなかったりするんですが、まあそれは置いといてここら辺は買いですね。うん、いや、蛮行もでもこれ無限に上がるでしょ、下がる理由ないし、うん、下がる理由がないんだよな。なのでここら辺は買いですね。他にはね、個人的なおすすめ、個人的なおすすめどれだろうな、うん、なんだろうな、あ、ボーマット安っ。はい、赤単系は1マナ息が弱くなったんで、うん、これも買うべきですね。うん、あ、セブンのカスタマーセンター、二川さんのこと言っとく、いいね、こういうプレイヤーがいるんで、ぜひサポートしてあげてくださいって、それいいね。うん、そうそうそう、ケンラ以下を信じろって書いてファートで買う、そう、そういうの大事だから。俺が何のために放送してるかって言ったら、宣伝のためにしてるよね、多分僕の放送は宣伝のためにあるはずなんで、多分、うん、なんでね、こんなに今力入れて放送してるわけです。安っ、ウエストランドさすがに安すぎちゃう。はい、買いましょう。かー、これは安いな。
すごいな。へえ。あとはね、これ、在庫が余ってると噂のピンクパーカー、おすすめです。まあ、宣伝の貴公子井川とね、宣伝の化身、津村がね、頑張って宣伝するんでね。なんか安いパックない？まあ、あるんじゃない？そこら辺に。どこあんの？ちょっと待ってね。いや、俺もね、この中に何があるかを把握はしてないんだが、まあ、プレイマットも安いね。うん、おしゃれ。いいね。という形でね、まあ、こんな感じで、セールやってるんで、はい。ちなみに誰が加入したかは、ここ見てください。かっこよくなってリニューアルした。ここ、クリックしてね。クリックすると載ってるからね。ほら、いろんなプレイヤーが。あ、まだだった。もうワンクッションか。はい。こんな感じで載ってるんで、はい。よろしくお願いします。ホープスもね、国際色あふれるメンバーがたくさん載ってるんで、たまには、このページを見て応援してほしいなと。プロズだけじゃなくてホープスも応援してほしいなと。まあ、で、誰よりも俺を応援してくださいねという形ですね。まだ緑。でもまあそのうち赤になります。うん、シルバー3人従業員なの草。頑張ります。頑張ります。今期こそはゴールドになりたいなと。なりたいなはちょっと弱いな。なるぞという気持ちで、まあ毎年やってますが、ちょっとね、ちょっとシルバーももう何年目？ 3 年目がパッとしないとか言ったらあかんやろ？傷つくでしょ、ちょっと。うん、まあパッとしないけど、シルバーだからね。ゴールドでもプラチナでもないから、まあ、パッとはしないけど、ほら、輝く日が来るからね。頑張りますよと、俺たちも。今期こそはゴールドになるぞという気概で常にやってます。うん。いやいや、今期危なかったからこそ、耐えたところからのね、いや、去年のね、私去年の終盤のね、大逆転からの、そう、あれがね、あれがそれでこれでしょ？そんな感じでね、まあ、頑張ろうかなと思ってますよ。ってか、毎年頑張ってるわ、俺だって。そう、次 PT から、3バカ感、ちょっと、これ、サンバか、バカ？ちょっとまあ、確かにサンバ感ある、これ。まあ、こう見ていくと、サンバ感ある？かもしんない。まあ、それは否定できない。こいつら顔でけえな。まあいいや。そう、あんちゃんに失礼。あんちゃんは賢いバカ感がある。ちょっと待って、他に2人なんか賢くないバカみたいな言い方やめてくんない？ちょっと、おかしいだろ。おい、バカ感ないだろ、みんな。ちょっと、口が過ぎるぞ、君たち。はい。まあ、そんな感じでね、頑張っていこうかなと。なので、応援よろしくお願いしますと。まあ、応援はね、言葉と形両方あるんでね。まあ、形としては、まあ、僕がおすすめした、このね、ヴェールのリリアナを買ってもらえればと、よろしくお願いします。はい。はい。そんな感じかね。そんな感じですかね。このページ、この、あれという、あれは。はい、井川さんの、イクサラのおすすめカード。まあ、昨日もね、一応放送でお伝えしたんですけど、じゃあ改めて。これ、破滅の時だな。やる気あんのか、俺。ちょっと待って、間違えた。間違えた。まずは、残骸。もう一回？これさっきもやったよ。これね、ガチ強。あれ？また、破滅の時まで戻った。あとはね、あとそう。あ、これ放送では言わなかったんだけど、これ、すごい好き。今日ね、ツイートでも回ってきたんですけど、これね、来るよ、きっと。ついに腹根の時代来るよ、もう。いや、ツイートで流れてきた。これからこれ。これからこれで瞬殺っていうのが来て、すげーって思って、あり得るなと思った、正直。
これから相手の5マナを消して6ターン目にこれを出して5個下げると20点。5マナを消して5マナを消して出して20点。いや結構現実的だなと思って、やるやんと思って、ありそうありそう。そうなので、でちなみにこのデッキを組むなら、じゃあ分かった分かった、イカの今これを変え、なんかちょっとごめん、クーヤンに謝っとこう、これイカヨシヒコの今これを変え、はい、これBM さんに謝っとこう、BM さんに謝るけど、井川義彦の今これを変えはこれですねという形で、あ、これじゃない、これではない、ちょっと待って、テゼレット違いでした。あー、これ井川義彦の今これを変え、井川義彦の今これを変えですね。これが来る気がする。うん、マリオネットこれテゼレットみたいなね、そういうスペシャルが生まれる気がするなぁと。いやそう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 、こうこれちゃう、もう俺もうこれ組みたいもん、もうこれ、あ、ちょっとこれこれでしょ、もう夢あふれるでしょこんなの。テゼはテゼごめんいらないかもしんないけど、かっこいいじゃん。うん、4枚4枚、あ、うーん、3枚3枚4枚、3枚2枚3枚、2枚、まあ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 、まあ、枚数はね000になったろう、000にはならんよ。え、でもちなみに皆さん4ターン目これ出すと5ターン目に青巨人出ますからね、また青巨人が強いだけって言われるやつ、はい、本流の青巨人、本流の青巨人ではない、機械巨人てかクーラーついてないな、ちょっと暑い。エッサエッサと、はい、という形でね、いやもうね、いや次世代もらったか、これ特許取れそうだな、ソールドアウトやん。じゃあこっちか、うん、いやこれちゃう、これこれでしょう、もう、え、ちょっと待って、6マナがかぶった、うん、6マナがかぶったので、まあマリオネットは2枚、機械巨人は3枚でお願いします。うん、機械巨人4枚にしたいな、マリオネットは1かな、うん、0かな、だんだん怪しくなってきたな機械巨人はなし、つまんないためなし。いやちなみに絶対に1回は組む、1回は組む、これやりたい、やりたいから組む。うん、スカラベの神、うん、これを構えるのとスカラベの神を出すのどっちが強いかな、うん、みんなで考えよう、マリオネットを出すのと機械巨人を出すのどっちが強いかな、うん、みんなで考えよう。ダメそうだうん、厳しいな。あ、ハレリアコンバット、それで出る、あ、じゃあ言っとくわ、はい、今メディアチームの皆さん見てないか、誰か見てる、見てないか、はい、じゃあそれだって、マリオネットとこれのデッキをイカが組むって、よろしく、はい、まあまあまあ、まずね、これと機械巨人相性いいからね、わかる、このこれで出したトークンを本流巨人で出せるから、あ、これウェイファインダーで組む、なんかね今回俺ウェイファインダー担当じゃないっぽいんですよね、どうやら、どうやら噂ですけど、噂ですけど今回ウェイファインダー僕は担当しないんじゃないかなと思ってるんですよ。うん、ですね、マツガン頼んだーって、井川さん仕事してって、いや不評じゃなかったよ、前回不評じゃなかったよ、あ、と思ったらちょっと待って、いやキューブをやろうと思ったらどうしようかな、でちょっと待って、キューブをやろうと思ったらちょっとローリーさんがキューブを始めてしまったためちょっと悩んでいる今、
まあでもしょうがないか、あっちはあっち、こっちはこっちでね。うん、かまへんかまへんという形でね。まあこれや、まあという形でみんなテゼレットを買おうで、ね、要するに今回のセットの一押しはテゼレットです。はい。んこれか、これ買っとくか、これ安いだろ、300円。うん、これ買っとこう。うん、これからこれやりたいからみんな買おう。うん、これからこれ、これからこれ、どっちが先でもいいのがいいね。こっちで時間稼いでこっちが後でもいいし。うん、いやーこれだな、このデッキ来ちゃうな時代。ヤソにも教えとかないと、ワールドこれでしょって。ヤソといえばテゼレットって言ってヤソに言っとくか。ヤソ、ヤソこれ使って、ワールド、ヤソこれを使ってくれ、頼む、テゼレットの出番が来たぞ。まあないと思うけどね。まあ全然ティムルエネルギーとか使ってそうだけど、ヤソは、ヤソは青黒海賊かティムルエネルギーな気がする。もう硬い、硬いし色に合ってるから、テゼレットじゃないのかな。ダメか、ついに時代が来たと思ったのにな。うん、いやそうそう、だから、いやウィスコーがこれ書いたから俺今日知ったんですよ。別に俺のオリジナルじゃないです、これは。クレイグ・ウィスコーがこれツイートしてて、それが回ってきたんで、え、すごっと思って皆さんに紹介してます。先に言っておきますが、これは僕のオリジナルではないです。うん、僕のオリジナルではない。うん、僕のオリジナルではないです。ただやっぱね、仕入れた情報はね、みんなに共有しないとつまんないじゃん。いやー、これテゼレット売れるんだろうな、この放送終わったらみんな買うんだろうな。あ、こっちか、え、安っ。さっきまで何これプロモ版だったの、安っ、250円やん。ちょっと待って、こっちです、安い。さすがに4枚買っても1000円。こっち買おう、みんな。はい、ごめん、はい。こっちか、安っ、安っ、神話レアやぞお前、かわいそう。うん、そう、プレリ版でしたね。うん、いやー、これもマリオネットも売れちゃうんだろうなきっと。うん、はい、そんな感じでね。いや、壺売ったでしょ、これは。井川の壺、井川の壺、今回これ、はい、これだな、来たな、これだな。もうテゼレットは4枚でしょ、いけいけ。うん、そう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 、はい、今ならなんと。しかも、あ、いや、ちなみに真面目な話すると、このテゼレット強い点が1個あって、あの闇の掌握は落ちたんですけど、このテゼレットだと外れて殺せるんですよ。赤弾回してて殺されました、ちなみに僕はこのカードに、強っと思って。なんで、まあ、これ使うんだったらグリクシス即席 with これみたいな感じかな、多分。そう、いや真面目にこれすごいからね、ハゾルとこの殺せるのはテゼレットだけだけではない、まあ古代広告さすがに。うん、アーキャクトなんか並ぶだろ、なんとかなんとかしよう、そこは。そこはね、根性だよ、気合と根性。うん、いやー、という形でね、これでハゾルと殺したら絶頂ですよ、もうドヤ顔、さすがにドヤ顔できる。あ、強情の戦いもある、そう、それ、あ、それもいいね、おすすめしよう。強情の戦いもね、これと相性いいからね、これとも相性いいし、これともこれとも相性いいから、それか。え、今ならビコーラ二川さんにサインをくださいと書くと、まあその買ったカード全部に僕がサインして、漏れなくプレードになる可能性があります、ご注意ください。あれ、強情の戦いじゃない、あれ、橋でいいや、じゃあ何、今日橋じゃないの、カード名がわからん、バトルなんとかブリッジじゃなかったっけ、橋上、教場じゃなかったっけ、あ、あった、教場の戦い、あ、なんで引かなかったんだろうな、これ、あれ、これもプレリだ、50円、これだろう、これだろう、はい、いやー、もうデッキが一つできましたね、ハゾレトを倒すならこれ、これ、あい、どっちもハゾレト殺せるんで、
ハズレとキラーはこれ、ね、ビビン。いやー、でね、これで相手のスカラベの神も消していいし、そう、噛み合ってる、もう全部が噛み合ってる。いやー、いやー、これプロツアー優勝デッキできてしまったな。いやー、勝ってしまった。いやー、分かった分かった、じゃあ分かった、いや弱そうって言うなら少なくとも、じゃあ俺がまず、じゃあ分かった分かった、とりあえずテゼレット俺買うから、うん、でまあこう言ったからにはね、テゼレットは買おう、 OK OK、 やっぱね、やっぱね、態度で示さないとね、まあプロたるものね、行動で示さないと、やっぱうん、うん、しょうがない、それは買おう、持ってないしね、まあ今なら安いし、いやーこれテゼットなんなら大量に買おうかな、ちょ、いや本当か、でもね当たったら高いよこれ、新割レアだし、テゼレテゼテゼットテゼット、井川さんプロなんですか、いやどうなんだろうな、まあプロシルバーレベルプロという概念ではあります、よし、あと4、ほらこれで文句あるか、10チケ結構する、え2結構するうん、大損はせんだろう、あー、はい、っていう形でね、みんな俺は買ったから、みんなもハレルヤで買うんだよ、はい、みんなもハレルヤで買うんだよ、ちゃんと、はいはい、買いましたよと、はい、っていう形でね、まあこのスペシャルがきっと火を吹くに違いないんで、そうですね、いつか放送で参りましょう、来週は僕の放送ないんで、再来週かな、再来週はじゃあこのデッキ回そうかな、うん、来週はなんでないかというと、グランプリの前の週なのでちょっとね、いないんですね、会社にもう参り、静岡に参りしてるので、私はなので、ちょっと来週の放送はありません、すいません、マリオネット原根、マリオネット原根に先越されるかこれ、まあそれはしょうがない、仕事です、グランプリ静岡は僕は出場しませんいやクビではない、うん、もうちょっとだけ続くんじゃ放送は、うん、まだ最終回じゃない状態と、もうちょっとだけ続くんじゃ、うん、いや前の週から、前の週から、前の週じゃないよ、来週の、来週のだって金土日がグランプリだから、来週の木曜日に動くから、友達はいるよ、友達はいるし、俺ちゃんとグランプリ京都のチームも決まったし、静岡は出ないけど京都のチームは決まりました、うん、構築の GP はね決まったんですよ、頑張りますよ、うん、スピーチすんのかな、するかもな、すまあ分かんない、するか分かんない、ね、京都はどのフォーマットかはスタンとモダンのどっちかです、レガシーはレガシーマスターをスカウトしたので、レガシー以外のスタンとモダンどっちかやるかは相談します、まあ多分モダンになる気はしますけど、一応ね、うん、今回は、いやノブじゃないです、でもノブと同じぐらい強いです、辰巳くんではない、うん、みたいなね、まあそんな感じでね、イエス、一応今のところはツッチーの予定です、そう、まあレガシーね勝ちまくってるからね、今のところは、ツッチーとライザーと出るつもりですと。なんで、まあ、俺の考えうるベストメンバー、そのコミュニケーション、構築、プレイ含めて、うん。まあ、穴があるとしたら、井川。うん。井川が、まあ、割と穴なんだけど、うん。一応、今のところそのチームの予定です。いや鍋カカオも非常に良い、うん
うん、穴、うん、真ん中が穴だなって言って、あいつを狙え、クッて。うん。バッドコミュニケーション。いや、まあでも、でもね、ライザの方が攻撃的に似合うよ、ちなみに。まあいいや。そんな感じで、はい、今回のおすすめ、買った？ちゃんと。買った？売れた？売れてない。売れてない。そんなバカな。マリオネットも売れてない。そんなバカなか。これぐらいは。売れてない。そんなバカな。ふっくー。泣いちゃう。まさか。まさか。まさか売れないなんて。まあまあ、この放送見終わったらみんな買うからな。きっと。ケンロ当てたイカを信じろはやばい。うん、まあこれが堅牢になるとは言わないが、まあ当たると大穴ですね。当たると大きいよ。うん、かっこいいしね。まずかっこいい、やっぱ。うん、はい、そんな感じで。でどうする？で結局何し、今日何やんの？もう40分も喋ったけど、以下は喋りすぎじゃない？ちょっと以下は喋りすぎちゃう。ちょっともう早く MO しろよって。お前の取りはそれしかねえだろって。どうしようかな。じゃあ一応アンケート取ります。フレンズオーカー縛りキューブはこの間やって結構楽しかったです。うん、あ、そう、ハイランダーモダンはちょっと考えた。あのモダンやるならハイランダーやりたいなと思って。アンケするか。何やる？キューブは 何縛り？キューブ、まあまあまあ、キューブになったら考えよう。モダン。モダンはね、なんかデッキ作るか。ハイランダーのデッキ作る？ハラネクに対抗して。アンケート取るとどうせキューブだから無駄。そういうもんなの？なるほどね。じゃあ何？じゃあ何で決めればいい？何で決めようか。今日のスイーツはまだ食べてない。買ってはきたなんだけど、実はちょっと URL を仕込み忘れたので後で検索します。全部やる？じゃあとりあえずキューブやってから、残った時間でキューブやって残った時間でモダンを新しいデッキ組んで2個をやって終わりみたいにする。そんぐらいか。そんぐらいにするか。どう？そんな感じでいい？微妙？キューブやってモダンやるみたいな。うん、そんな感じにしますか。え、モダンもリーグでいくの？じゃあまずパッとキューブいきますか。うん、まあまあパパッとキューブいってね。でキューブはシングルエリミだと待ち時間が長いんでリーグにしますよと。はい、この間これ一任したんじゃなかったな。最後あれだよ、プレンズオーカー縛りで一任したままだよ、ほら。じゃあトロフィー8個って結構やってる方。これ前回のやつだね。これね、ソリン、あ、そう、ニッサ2体出せなかったんだよね。ニッサ2体出せなかったのと、ソリンが被って困った。ソリンが被って困ったのはありました、実際。うん、いや、レジェンドにもう変わりました。今ならいける。そう、今日ならいける。じゃあ、いきますか。同じ。じゃあ、またこれでいく？プレンズオーカー縛りでいく？なんか、ハマさん。いや、ハマさんを尊敬しながら。ハマジー。奥義使わせてもらうぜって。いや、ちなみにチェストは全然溜まってないです。なぜならやってないから、構築を。せっかくルール変わったしね。なんならガラクとか全部出したいからね。確かにゲートウォッチ配備があればいいんだけどな。フィニッシュは、ああ、まあうるせえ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 。いくぞ、技を借りるぞ、ハマジー。お、一択ってこと？どれ取ろうか。いやー、しょうがない。いや、もうレリック取れねえの、きつ。
コストって赤単いかないの病気なんだけどな。もうやばすぎ、さすがに。当然コスですが、赤単はやらない。いや、レリックじゃないよ。もう縛りの意味分かってんのか君は。もうしょうがない。いや、これはしょうがない。もう抗えないからね。さすがにレリック流してコス取ってプレーン増加やんの、結構もう正気の沙汰じゃないんだけど、もう狂気。いやー、レリック欲しかったー。いやー、これね、プレーン増加が見えたら絶対取って、絶対取って全部入れるっていう縛りですね。はい。でもこの間ね、ホープスの内出君もやって 3-0 してましたよ、確か。あの、ハマさんは 2-1 してて、俺は 1-2 だったから、現状ね、この縛りは俺が一番隠した、井川が隠した。でもこれデッキに入れんでやばいけどな。起動しないけど、山入らんけど。おい、ガルク、シャイエいや、プリンズウォーカーが流れてきて幸先いいですね。まず幸先いい、かなりグッドスタート。いや、和光キューブです。いや、グッドスタートですね。果たして同居できるんでしょうか。いやいや、コス犠牲になるとかないから、まあ、全部入れるから、デッキに全部入れなきゃいけないんだよな、まず。いや、コスは抜けないから。いや、もうそういうのじゃないからね、ちょっと縛りの意味を考えて。いや、バニラプレンズオーカーの可能性高い。まあ、ナヒリで捨てるよみたいな。うん、プレインズウォーカーなかったら自由に取ります。で、取ったプレインズウォーカーは全部入れます。おお、ギデオンとアジャニー。さすがにギデオンの方が強いか。さすがにギデオンの方が強い。うん、まあ強い方取りましょう。うん、まあギデオンが最強。あー、で、こういう風に取るものがなくなったら他のカードを取ります。ランドか、さすがにランドかな。ランドじゃない、さすがにランドを取ろう。本当はね、除去も欲しいんですよ。まあでも土地からだね。土地と軽い除去が必要です。ああ、ついてるついてる。青黒、あ、フェッチか。てか、プレンズウォーカー流れてこなくてつまんないな。なんならプレンズウォーカーがないときはランドと除去を取る、ひたすら。いや、ニッサと近いとプレンズウォーカーね、一緒に出るんだよね。あ、もう分かった。え、もうプレリの宣伝いい？じゃあ出すよ。うん、見た、プレーズを全部取って、取って、あ、でも宣伝はする。プレリよろしくね。はいはい、ついに上のあれがなくなりましたが、まあ要するに今プレリやってるからみんな行こうねってこと。いや、宣伝力は、宣伝はするから別で、ちゃんとこれはね。あ、てか全然これ誰かやってるな、同じこと誰かやってるな。なんかプレンズウォーカー全然流れてこない。もしかして今ブームなのかな、これ。今流行ってる可能性ありますね。ほら、だってプレンズウォーカーマジで流れてこないんだけど。やられてる？やられてんな、ちょっと。宣伝の貴公子はちゃんとこういった合間にハレリアトーンセンター、今週末プレリリーストーナメント、これ、はい。で、まあ事前受付は終了しましたけど、当日受付がございますので、ぜひご参加ください。いい？事前受付が終わったからといって当日出れないわけじゃないです。当日余裕あります。300人、これ全然余裕あるので、もうじゃんじゃん来ちゃってください。はい、ハレリアトーンセンターのプレリリースは1人3000円です。スリーブと何がつくの？スリーブとメモンチョか。スリーブとメモンチョがついて3000円、実質いくらだみたいな。安い。パンはつかない今回は。
井川のサインは、まあもらえる人もいるかもね。なんかマジで全然プレンズウォークが流れてこなくて、ただ土地を取るおじさんになってるけど大丈夫かなこれ。企画倒れちゃう？もうこれ企画倒れ感があるけど大丈夫これ。あと これ大丈夫こいつがやばい一番やっぱしやばい。現状山ゼロ枚だけど、これやられたな。流行ってる可能性あるな。流行ってる可能性ありますね。結構荒らしたからね。あの内出くんがこのデッキで 3-0 してて、内出くんもハマってたんで、ちょっとねやられましたねこれ。全然取れなさそう。なんならおかしいな、もっと流れてくるけどな普通。え、全然取れないやん。え、徴集兵一周したけど、そんなことある？まあシティブラ取るか。みんな同じことやってる可能性あるな、これ。ちょっと。まずい、これは。ザワザワしてきた。デッキになる気配がない。え、まず、スペル3枚なんだけど、まだ。あー、よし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 。帰ってきた。ラッキー。ラッキー。いや、耐えた耐えた。現状スペル4枚。あ、よしよしよし、ここだ。何取ろうかな。フォーススパイクにしとくか。軽い妨害がいいから、まあまあ一番軽いやつにしよう。レッドキャップが一応除去か。お、セレズニアチャームは除去ですね。いや、マナタイスがいいか分かんないけど、今取ってるマナベース白寄りだから、デッドゴーンでもよかった。デッドゴーンでもよかった。いや、水尾は嫌だ。水尾は取らない、あそこは。いや、さすがにお前は使わねえよ。ふざけたらあかん。プレインズウォーカー、テフェリーだったらな。残念だな。テフェリー違いなんだよな。いや、プレインズウォーカーじゃないから、こいつは。いやいや、こいつはまだまだ。プレインズウォーカーないし。つまらん。もうだ、ちょっとメタられてんなこれ。何取る？まあ白黒ギルラン取る？一応。まあ一応ね、フェッチから持ってこれるしね。メタられてんなバックに、ちょっと。辛いな。カードがまず取れない。よっしゃらい、しゃらい。しゃらい。他にない？他にない？ああ、こっちもある。こっちもあるか。ああ、でもまあこっちですね。いや、こっちでしょ。いや、こんなんさ、偽物だから。やっぱちゃんとしたプレンズウォーカー取らないと優先して。いない。いないな。じゃあ、どれ取る？じゃあ、どれ取る？フェッチか。現状、青白フェッチ、白黒フェッチだから、青黒フェッチ取っとくか。あ、コブラか。コブラありか。コブラありだな、実際。確かにフェッチより。コブラ行くか。あり。いや、いや、コブラにするか。ありだな。攻めるか、ここは。土地寄りだけどな。軽いアクション欲しいな。いや、コブラ、まあ悪くない、悪くない。コブラ違反？まあフェッチにするか。まあ土地、悩んだら土地だな、マジか。おーし。よーし。クロクロ、クロクロ、緑緑、えっ。ゴマナしか取れないのきついな。よーし。ちょっとデッキにならんな、これは。ちょっとカードが足らんな、全然。前回よりも全然カードが来ない。おかしいな。ちょっとこれは大惨事だな。MO はそう、もうプレンズウォーカーのルール変わったんですよ。さっき試しました。いや、そっか、さっき見てないのか。さっきね。ちょっとご紹介しますと、これ。
僕のスーパーデッキで試したんですよ。このギデオンズで、このギデオンズで試したところ出ました。はい、ちゃんとレジェンダリープレーンズウォーカーになってます。これ彼ら、はい、並べました。現場からは以上です。お、やっぱね、プレーンズウォーカーといえばブラスカ、ブラスカといえばプレーンズウォーカー。いや、さすがにやばいな、さすがにデッキにならない。ちょっと待って、もうちょっと軽いプレーンズウォーカーが欲しい。ちょっと待って、4が欲しい。ちょっと待って、4マナのプレーンズウォーカーがないときつい。3か4が欲しい。せめて、いや、ガラクが欲しいな。4ガラク欲しい。4チャンドラでもいい。ちょっと厳しい、これは。現状デッキじゃない。いやー、やばいな。皆さんに今どんぐらいやばいかをご説明しましょう。こうです。マナカーブ。マナカーブとは、いやー、ここは、マナクリ取るか、さすがにもう耐えられない。軽いカード欲しいから、ギルランよりも、あ、でも山欲しいな。山あるけどな、どっちか欲しいな、絶対。どっちか欲しいな。軽いアクションないと死ぬ。山欲しいな。いやー、山欲しい。いやー、悩んだら山。あー、くそー、プレーンズウォーカーいたー。まあ軽いからいいか、軽いからいいか、許すか。お前は許そう。軽いプレーンズウォーカーだからね、ついてる。全然俺自宅でやってた時よりやべえな、デッキ。しかもまだ全然プレーンズウォーカー少ないしな、しかもあったら。お、あー、さすがにフィルターか。あー、取りたい。3マナの除去取りたい。まだ土地。いや、黒は大丈夫だろう。さすがにリング取るか。いや、除去です。さすがにここはもう除去取んないとまずゲームになんない。ドレッドボアはマナベースきついな。ウィップフレアにするか。ウィップフレアならまあ許せる。これは無理だろう、マナベース。さすがに無理だろう。ウィップフレアにするか。いやー、カードが強い方取るか。カードが強い、こっちの方。あ、軽いアクション強い、カードが強い。よし、耐え。まあまあ、ランドか。まあ現状はね。お、これちゃう、これちゃう。いや、こっちか。軽いブロッカーか。これ重いよね。軽いブロッカーにするか。もう軽さだ。お、ランドが来たけど、どんどん山と森が入んなくなるぞ。山と森が入んない。クリーチャーオアランドカード、クソか。いやー、どっちも入んないな。つらい。お、やった、軽いプリンズオーカーだ。やったどっちだ。どっちも軽いぞ。あ、キランあるのに取れねー。キラン取りてー。アジャニかなー。でも盤面作りたい気がするなー。あー、色的にはアジャニかなー。現状ファットルッキング以下だね。もうさすがに言い訳できない。このマナコストはファットルッキング以下。
アジャにするか。あ、確かにね、ルール変更か、ごめん。アジャにとアジャに並べるんだった。あー、ソリン、ソリンとソリンがある、タミオもある。じゃあソリンとってソリン一周にかけるか。これはこれを取ってこれを一周しよう、もしくはさっきのソリンが一周すればいいから。うん、いやソリン、さっきのソリン一周しないか。いやタミオは取りたいけどつまんないから、6マナソリンから一周待ち。今回のもうコンセプト的にはしょうがない。まあチャンドラとチャンドラでしょ、まず。違う、デッキ重すぎない、さすがに。ああ、一息つけた。ふう、一休み、一休み、ここで一休み。タップインフェッチか、タップインフェッチか、タップインフェッチか。一休みは、いやいや、これか。一番盤面が強いのはこれな気がするな。タップインフェッチいらないな。場を守るか。こっちか。いや、こっちだ。場が弱い。パーマネントが欲しい。いやいやいや、ちょっと、耐えで。ちょっと今回はデッキになってないな、あんまり。まず、青いフェッチ2枚あるのにね、青いプレーンゾーカー0枚だしな。何するのっていう。まあ白黒と、あれ白黒ギルダンと、まあ青か黒ギルダンがあるか。これはこれは白黒か。はい、お、一休み、さらに一休みコーナー、これちゃう。これか、これだな、現状はこれか。いや、グッドブロッカー。なんかプレーンゾーカー全然取れないね。なんか寂しいな。ちょっと待って、今カードが19枚しかないことに気づいた。ちょっと待って、カードが足りない、カードが全然ない。カードがやばい、ちょっと待って、カードが足んない、やばい。これはこれはまずいですぞ。ムムって、ラスか、ラスガンドか、ラスは取ろう。プレーンゾーカー全然出ないね。あー、赤ミトランド耐え、あ、こっちか。どっちも欲しい、どっちも欲しいよこれ。え、サイはないだろ、どっちも欲しいな。か、カードか、今は優先なのはカードか。カードが必要だな俺には。いや、ふざけたらあかん。ね、てか全然プレーンゾーカー取れなかったな。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。 え、少な、これ浜さんに怒られる、この枚数は。井川さん、10枚はちょっとルール違反ですよって。パルスかオール3点、まあ、パルスか。なんか全然取れなかったね、なんかしょぼいな、なえるなこれは。全然取れんやん、カード。赤身ドランド、ランドでいい、アークトレイルがいい。いや、10枚はすげえ少ない。13枚ぐらい、12枚ぐらいは欲しい。赤身ドランドにする。カード取れないけど、でもまあカードはもう足りてるか。もう何でもいいから早く終わらせて。冷たい冷たい、まあ、気持ちは分かる。でも確かにこんな半端なデッキを作ってお前は満足なのかと。そういうことですね。まあ確かに。あれ、ソリン帰ってこなかった。確かに、あれソリン帰ってこなかった。ソリンがいない、ソリンが帰ってこなかった。もう終わりやん、この世の終わり。はあ、なんか縛った割にデッキしょぼくてがっかりですね。みんなすまない。なんか縛ったはずなのに全然流れてこなかった。いや、誰かにやられてたなこれ。もう一人ぐらいいたな。いや、誰かいましたねこれ、絶対同じことやってるやつが。いや、かなりがっかり。いや、でもね、見てる皆さんの方ががっかりか、申し訳ない。ちょっと
これはね、不甲斐ない。失望したってやり直そうって、まあ実際ちょっとね、これがね、目が、これはどうしようね。ゲームをするのか、確かに怪しいレベルではある。1試合ぐらいやるか。1試合やってつまんなかったら俺があとは自宅でやるよ、もう。うん、しょうがない、これはちょっと責任を取ろう。うん、とりあえず1マッチはやるか、責任取って。1マッチはやりますか。でもね、青マナがね、なくて済んだ分ね、マナベースは結構強い。いや、青いプレンズウォーカー取らなかったから、全然余裕。これは余裕でもある。全然余裕じゃないもん。ま、周りに回る。なんなら圧勝。コスだけだね。まあでもコスもね、山2枚取ったから、まあ動くでしょ。テフェリーのシンボル知ってる？え、これ、君、目ついてる？目。目、ごめん。多分、君の視力は 0.002 ぐらいしかないと俺は思うんだけど。うん。さすがにね、これを入れるのは Y にはできない。いや、いぜセレチャは入れてもいいな。セレチャは入れてもいい。どれ抜こうか。てかランド17って足りる？これまずそもそもランド17じゃ足んないか。まず1枚減らさなきゃいけないし、これ重いな、やめよう。ランド16、18でもいいんじゃない？ランド18でいい。どれか1枚こっから抜きたい。基本の森は入れるよ、もちろん。2枚入れる。いやいや、まだ土地並べてないから。いやいや、だから、いや、土地は入れるってだから。土地は2枚。で、まあ、沼と島1枚ずつかな。数えてないけど。1,2,3,4,5,6,7 か。ギリギリだな。これでランド18で1枚入れたいなみたいな感じか。沼いる？ 1,2,3,4,5,6,7,8,9。 あ、沼いらないや。山が 1,2,3、 まあ赤マナが 1,2,3,4,5,6 枚。やばすぎ。赤マナが一番やばいけど、まあ我慢しましょう。そこはグッと我慢。セレチャいらないかな。いらないかも。じゃあ抜くか。ランドはね、18にしたいんですよ。これもうデッキ重すぎて。いや、あ、まあマーダラス使ってでもいいけど、いや土地18じゃない、これ。どうですか皆さん、土地は18な気がするんですけど、いかがですか。土地17で回りますか、これ。白マナ1,2,3,4,5,6,7。足りてない、足りてない。平地か、1枚は。まあ、全部足りてないんだけど、18だよね。カーンデスタッチは入れたい。結構入れたいです、ちなみに俺。18は足りるでしょ。うん。ミロマナは ?1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。緑が多いな。え、森1枚でいい？森1枚やばいかな。森1枚でいっか。ニッサいるけど森1枚はあり？ミロマナがね、オーバーしてる。1,2,3,4,5,6,7。 あ、オーバーはしてないか。 1,2,3,4,5,6,7,8,9。 1枚オーバーなんだよな。微妙なラインだな。1,2,3
3、4、5、あ、でも黒は足りてるな。大体足りてるか。赤が足んないぐらいか。 C って言うならもういっか。これでここら辺を入れたいところですが、ですがどうですかね。抜くもんがあるかどうかだな。あ、確かにガラクもいるのか。これでいっか。どっちか入れたい気はするけどな。これ重いよね、このデッキ。フェッチ2枚しかなくてスペルないから。はい、じゃあこれでいきましょう。とりあえずマナタイスはね、軽いアクションだから俺は抜かないはず。抜かない派。1ターン目、2ターン目、3ターン目で打てるはずなんで、マナタイスは。マナタイス抜いたらやばいかなと思って。これ結構強いですよ、カードっていうか。モダンのね、ホーススパイクは強い、基本的に。できらー、いけらーっていう形でですね、ちょっと上から消しちゃったんで、はい、こちら今週末9月23土曜日、9月24ドロー、日曜日はイクサランプレリリースです。日曜日はじゃなくて夜の部は両方ともチームシールド戦ですと。皆さんこぞってご参加くださいと。ちなみに僕は日曜の夜は出ます。もしかしたら土曜の夜も出るかぐらい。井川先生のシールド講座は基本的にないですが、なんか聞かれたら答えますよ。いや、青白サイクリング土地は入れなくて大丈夫です。白黒フェッチがあるので。白黒ギリランがあるので。おー、いいデッキ、いいデッキ。出るかな、出るかこれ。まあ、いや、すごいまともなデッキに見える。まともなデッキだ。相手はダメマリだ。あ、相手はダメマリだ。友達レンタルは自分で会場で探しましょう。いやー、初動3ターン目でもいけらー。これは勝ったな、もう勝ったな、風呂勝ったな、風呂。あ、マナクリアやだ。うーん、まだ勝ってないな。おー、全然嬉しくない。別に黒マナはもう、あ、でもこれでオブニクシリーズが出るようになった。引くかどうか置いといて。これが問題だな。さあ、何ターン目に出るんだろうこいつは。おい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 、聞いてないよそれ。ちょっとやばいよ、やばい。負け、全然普通に負けそうなんだけど。おいおいおい、ちょっと待って、ちょっと待って。座り直しちゃった。全然負けそうだけど。相手ブンザブンやん。負けそう、全然負けそう。いや、勝てると信じてたよ。そりゃそうでしょ。いやー、これ厳しい戦いを強いられるな。リンリンだけで負けるプロはここにいるよ、ここにいるよ。俺を信じろ。プレンズウォーカーの天敵だからね、こいつら。ブンコブンゾーやん、マジで。ふざけたらあかん。ラスはね、お、イエーイ、引いたぜ。あー、これスプライサーも殴ってもいいかな。相手のトークン減らす方に価値が高いな。両方殴ろう、これは。これは両方殴ろう。このスプライサーいらない。相手の11トークン減らしたい。いけるんちゃう、これ。いや、まだいけないよりですが、まあまあもうちょい頑張ろう。いやー、やっぱね、未練ある魂ってカード強すぎるね、ちょっと。とりあえずでも手札のカードが使える幸せを味わおう。出るぞ、出るぞ、いっと。これでね、プチプチ潰していけば、そのうちチャンドラがすぐ落ちる。パルスはある、パルスはある、パルスはある。サイドボードを見ると、なんと入れたいカードが1枚もないけど。パルスはあるよ、
あ、でも ここでターン飛ぶのはいいね、楽だな。どうしようかな、フルパンするかとりあえず。あー、これ分かった気がする、アバシンな気がする、アバシンな気がするけど、フルパンするかもうしょうがないか、フルパンするかもうしょうがないか、修復かアバシンだなこれ、やべえな、フルパンするか、でもフルパンだろこんなの、フルパンかな、本当かな、チャンドラで1体潰してもいいけどな、フルパンすっか、ダメマリ相手にビビったらいかん、ゴーレムだけはねダメージレースになるからやだやだ、ゴーレムだけだったらフルパンする、ゴーレムだけは一番アバシンもリストレーションエンジェルも引っかかるからそれはないかな、行くなら全般、全般か一体も行かないだと思うから、はいはいはい、あーオッケーオッケー、それはオッケー、あでも一体は立ってもよかったな、これに殴られるから、まあいっか、難しいな、ダメージレースかな、チャンドラどうしようかな、マナクリ潰すか、11よりもマナクリがつぶきついか、これちょっと待ってね、難しいな、サリアケアしてこっちは出すんだけど、難しいな、プレイヤーよりはこいつ潰して色マナ潰しとくか、色マナを潰そう、色マナを潰そうのかい、おりゃピチュン、まあ、それで言うとあれか、先に色物潰したアタックでもよかったな、そしたらアバシンとリストレーションのなくなるしね、先に殺すのが正解か、まあいいや、おお、まあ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 、今ダメージレーサーいい勝負、結構いいタイ、おいー引いたぞー、引いたぞー、みんな見たかー、インチキイカワ、いやーインチキイカワ、確かにプレンズオーカーでプレンズオーカーいないね、うん、それはちょっと僕の二つの痛く不徳の致すところですな、完全に、いやいやこいつが次のターンプレンズオーカーになるから許して、確かにこれをプロツアーでできんかね、次土地引きたいね、これ変身したいからね、土地引けるさ、土地ぐらい引けるよ、デッキ土地とプレンズオーカーしか入ってないし、まず土地とプレンズオーカーしか入ってないということは土地とプレンズオーカーのどっちかを引けるってことでしょ、土地引いてなかったらプレンズオーカーだからもう大体勝ちだよ、大体勝ち、あああああああ、いけるいける、いやほら、いけらソリーン、ソリーン、なんかば、なんか結構デッキですね、これ、ペラ当然めくれるのはプレンズオーカーでしょ、4点、勝っちゃった、ソリン砲、デジラー、勝ちましたね、ダブマリには強い、おこのデッキ、ダブマリに強いぞ、なんとこのデッキ気づいた、ダムマリに強い王者のデッキ、さすが、入れたいカードがないね、これやばいか、ノングリーンだからこれやめよう、何にしよう、何がいい、何入れたい、はい今日の何入れるコーナー、こっちレッドキャップ、1レッドキャップ、2マーダラスカット、33ねえな、ミドコマンド、デイズ、青マナ出ないけど、あこれも入れてデイズか、いやいやテフェリーはねえだろ、いやテフェリーだけはない、ギャンコマ、ギャンコマ行く、結構チャレンジャーだねギャンコマは、
まあレッドキャップが大人かな。大人はレッドキャップか。さあレッツゴー。まあ僕もね大人なんでね。いやコス抜くとかないから、まずそういうんじゃないから。おお、パーフェクトハンド。4ターン目ギデオン。そして相手はまたマリガン。まあワンマリには強いんだよなこのデッキ。これ持ってくるもんある？何があった？平地あるか。これなんか持ってくるもんなくなる気がするけど、まあとりあえずこっちからか。平地がある、平地がある。平地しかないかな。白黒と赤黒だから平地か。平地持ってっとこう。これ危ないから。いやーいいデッキだな。輝いて見えるな。目が悪いからかな俺の。サイクリング入れていればって別にタップインだから一緒じゃない。別に青白ランド持ってきても青白ランドって平地でしょ。お、相手ターン飛んだね。これ勝っちゃうよ、これ勝っちゃうよ。いやちゃんと平地2枚入れてたもよかったな。結論、結論デッキ構築が有利になってしまうこのままだと。接待かこれ。うん、接待感ありますね。まあストレートに4、5って動きたいから、ここはニッサから行こうかな。アンタップインランドが1枚足りないから、ニッサ、ギデオン、アジャニって動けるように森持ってくるかな、このターンは。で、いいかな。それともギデオンを守るときにこいつがいた方がいいかな。土地1枚ぐらい引くか。スプライサーからにするか。スプライサーからにした方がいい可能性あるな。あと3ターンあるんだよね。あ、森2枚目引く前にニッサ、それはあり。2枚目引きたくない。そうしよう。引く気がする。森を引く気がするので、森を先に持ってきていこう。いや、森はね、最低枚数2枚だね。当たり前だけど。そして、放送開始半分で、放送開始1時間20分で、僕の買ってきたお茶が5分の1になりました。どうしよう、これはやばいかもしれない。以下は喉のピンチ。とりあえずここは殴らなくていいか。シュッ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 と。まあネクストお茶はね途中で買いに行ってもいいし、買いに行くのはちょっと嫌か。ここはさすがに修復点ケアして殴るのやめます。え、トイレ行くの禁止？なんなら俺、もう行きたいんだけど今。いや、今行きたい、もう。正直。さすがに4ターン目にはね、修復点ぐらい出てくるでしょ。舐めたらあかん。確かに。お茶を飲み終わると、ペットボトルがあるぞ。確かに。みんな頭いいな。発想力が豊かだな。うん。ちょっと俺もね、まださすがに空いたお茶の容器があるとはいえ、あれ出てこなかった修復点。無限期間、無限期間ってちょっと想像ちょっとしたくらいやめよう。そういうのはやめよう。イメージが悪い。ちょっと俺を何だと思ってるんだ君たちは。君たちは何だと思ってるんだ。アジアリのプラス、アジアリのプラスで、だってこれ、プレンズウォーカーたくさん入るんでしょ手札に。やばくない？アジアリでプレンズウォーカーめくったら勝ちでしょ。ほら。じゃあ、クリエイトじゃないか。プラスして、まあ、22トークンも殴りますか。相手のデッキどうなってんだこれ。あー、球団、球団、球団だこれ。ちょっと待って、殴るのやめようかな。22だけにしようかな。これ球団な気がする。さっき球団見た。トークンだけにするか。
マルサの極みでいこう。いやだったらトークン出すわ。アバシンか、今度はアバシンなのか。クソクソ、今度はアバシンか。悔しいな。ちょっとはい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 、まあどうせプラスでしたねってことは。いやってことはどうせプラスだったから合ってた。いやマジック結構うまいな俺。意外とマジックやるな。両方アバシンで死なない、素敵。ほら Look up top focus Come on please focus Yes Yes。 ちょっと待って、1枚しか入んないの。ちょっと待って、2枚とも入んないの。待って待って待って、だったらブラスが欲しいけど。ちょっと待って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 、コントロール Z コントロール Z、 ちょっと待って。ああよかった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 、戻れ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 、戻んねえ。ちょっと待ってちょっと待って、ちょっと待ってちょっと待って、俺こっちがいいけど。ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って、もう一個戻んない、もう一個戻んない。アンデューアンデューアンデュー、おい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 、手札に加えるの待って、ちょっと待ってちょっとだけ待って、ちょっとだけ待って、マジでフラスカがいい。ちょっと待って、お前先いるんじゃないよ、お前誰やねん。はぁ、ほんま MO はこれだから、ほんまにほんまに MO はクソ。ほんまにブラスカに決まってんじゃん。もうちょっとちょっと、1枚なのこれ、弱っ。ああ、クリーチャー、プレンズウォーカー、オーラを1枚ずつなんだね。へえ、なるほどね。ほう、1枚ずつか。せっこいやつやな、ジャニー。さすがに5万円も払っといて。せっこいやつやな、お前、ほんまに。いいじゃん、プレンズウォーカー2枚手札に入ったって。ねえ。ほんまに。全部なのは6マナ、6マナなんていたっけ。ああやばすぎマジで。おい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 、俺ブラスカが良かったけど。いやこれこれこれです、僕も僕もそれです。まあまあ一応ね、まあ負けてないからいっか。うん、あ、お引いた赤黒。いやいや、チャンドラ出せるから、赤黒持ってこれるから。どうしようかな。まあとりあえずプラスするか、プラスするか、とりあえず。まあこいつは何で焼くのが一番いいかな。チャンドラで焼いたアタックがいいか。チャンドラ焼いたアタックかな。チャンドラ使えるときにシャッフルしてブラッシュとか探すか。確かにシャッフル先しよう。確かにそれはそうだ。いやいや、ブラスカーパンチするんだけど、あれ、いや、こう足すこうでいくか、これ出すかなんだけど、まあチャンドラか。ソリンで焼く可能性もあるから、まあとりあえずインはする。ソリンは出せるか、イン。ペイライフ。確かに、まあ、とりあえずペイライフからここまでは確定か。ほら。1枚なら1枚。おー、帰ってきた、ブラスカー、ありがとう。ブラスカー、帰ってきたぞ。ああまだもう、あ、ダメ、これ結局1枚手札に入るのは。アンオーラクリーチャー、だ、なんだ、結局1枚なのか。1枚ずつ持ってこれるわけじゃないのね。ああ、なんだ、お前マジでしょべえなお前。ブラスカリターン、いやこれでもこっちでしょ多分。使い道が狭い方から使いましょう、真面目に。まあ見せてるし。そうか、そうなのか。みんな詳しいね、カード。みんな詳しいな。確かにこのアジアにあんま使った記憶ないもんな。
ういうことだったんですね。はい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 、失礼しました。いや僕が悪いござんした。いいでしょ、立ちゃええねん。あ、これね、モダンのアブザンでも使われてましたよ。モダンのアブザンのサイドボードに1枚入ったことがある。ミラーマッチですごい強い。リンガリング対決も強くて、これがこれってこと？いやすまんねえ、やりたい放題で。いやすまんなあ。あ、緑白ってか、俺これ使ったことある。冷静に俺これグランプリで使った気がする。ん？ちょっと待って、使った気がするけどな。まあとりあえずプラスするか。ブラスカでこれ割ります。あ、チャンドラ揃えるか。チャンドラ揃えましょう、せっかくなんで。ギッチャ先する必要はないんじゃない？まあ別に。チャンドラ揃えたいからチャンドラにする。ソリンの方が強いけど。いやいや、ソリンの方が強いけど、そういうのじゃないでしょ。いや今回の目標はちゃん、あのプレーンズウォーカーを揃えるっていう目標でやったでしょ。うん、チャンドラだな。うん、面白さ重視。並べたい、俺は。俺は並べたい。でこれでブラスカで、いや、あー、先にライフ詰めるか。確かにこれは次のターンでいいか。マイナスで、まあこれ潰して、まあ確かに先こっちでいっか。なんとこのルールまだ生きてるんですね。てかもう大丈夫なんですよ。いやー、心が折れるのが早いっていう形でね。はい、まあ1ゲーム目に1マッチ目にしておやおやをしながら、そう着地したかった、もうせっかくなら。ほんまにつまらんっていう。実績解除できず、はい、という形でちょっと僕にもついに限界が来たので、少しお楽しみくださいな。あ、じゃあその代わりに何かないかな。この間にお見せできるものを考えよう。まずチェストがないだろ。チケットがないだろ。まずチェストもないだろ。ないな。うん、何もないな。俺何もないな、ほんまに。じゃあ、買ってくる。トイレ行く間に開けるためだけで買ってくる。ああ、セールの画面載せてくる。確かにね、みんな大人だな、みんな大人だな。っていう形でですね、はい、ただいまハレルヤプロス大量加入記念セールやってるんで、じゃあこれの高い順でね。ビッグエボー知らんのか、ピンポーン。いや、やばすぎ、さすがに。はい、っていう形でちょっとお待ちください。まあまあお待たせしましたよと。音割れ嫌い、音割れしてたの。はい、てか高いけど安っ。どんだけ値下げするねんっていう。高いけど安い、この矛盾。矛盾はでも矛盾はしてない。
高いが安い、これがこれがこれがセール。高って思うかもしれないけど、元の値段からすると安っていうそう。なのでまあ普段やっぱね、こういうね黒枠とか見ないと高って思うかもしれないけど、実はすごい安いんですよっていうのを僕は伝えたかった。そう、元値が高くて今は安い。いやー、あぶねー、耐えあぶねー。うん、井川さんはパワーナイン持ってないです。欲しいけどね、いつかは買おうと思ってますけど。うん、いやいいな、でもいつか買いたいな、パワーナイン自分で。うん、いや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 、そんなはずないでしょ、この俺がまさか出現するだなんて。とりあえずもう1試合するか。いや今買いたいけどね。まあ買ってもいいけどね、まあ実際別に上がり一方やから早く買った方がいい、まあ、そうなんだよね、実際そうなんですけど、それはせやねんけど、せやかて、せやかて、ただじゃない社会って、うんうん、はい、いいハンド、さっきから初手結構いいな。静岡の賞金前借りして買えるのは安だけです。僕はまず静岡に出ないため賞金がない。相手またマリガンした。おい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 、相手マリガンさせるプロか。いや普通のデッキっぽいね、ちょっと出ない出ない、現状オブもギデオンも出ないこのマナベース、このマナベース出ないぞって。お、白黒があるから両方出た、おめでとう。だからどうしよう、一回こいつ殺すか。フェッチ白黒で殺すか、どうせこれペイ2しても一緒だから。うーん、山、いや山だとこれ打てないでしょ、打ちたくない。うーん、じゃあちょっと考えるね。これ出すと大体除去ったアタックでダメージ無駄に食らうから、これを打とうかなと。いや2マナ3人はまあまあ強い。いやブロッカーをねとかマナクリを出すのは大体ね、あの敗着になりうる。赤タンは軽い除去たくさん入ってるから2アクション取られるから、このクリーチャーからいかにダメージを食らわないかっていうのが勝負なんで、なんでまあ除去るかな、ここは。ほら、うん、の方がいいはず。あ、赤みどかな、赤みどだけど、まあビート、いやまあビートダウンっぽいデッキだから絶対、うん、ここは焼きたいな。これが腐るよりも、まあ、腐ってもいいし、まあ、次のターン出してあんたタップインでもいいし、ここで山でタップイン処理っていうのは、山だとこれ出すってことかな。どういうことだ、ほら相手ターン飛んだ、ターン飛んだか分かんないけど、これを、うん、そう、あ、この方がいいね。さて、まあ相手はインスタント除去ぐらいはあるかも。そんなことある？ちょっと待って、どっちも出なくなったんだけどこっちにしてよ、こっちにしよう。おいおい、これ見られてんちゃう、ちょっと放送。おいおい、やられてるだろう。くぅーくぅーくぅー。あー、でもまあ出るやつが出たからまだいいか。おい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 、さすがに目ん玉飛び出るよこれは。おいおいおい、辛いよこれは。人を疑うことからなぜ始めるか説明しよう。僕の心が汚いからだ。これもう、あ、でもまあ3点か。俺の心が汚いからだ。まあ殴って勝ちそうだけど、ここはちょっと一応ライフ損失抑えようかな。
どこまで行っても相手の方が殴るデッキなのは間違いないから。でもね、ちゃんとね、出せるプレインズウォーカーを引いてきたから、よかった。これどっちも出せます。これ出せません、今。どっちも出せない。アリン。やっぱプレインズウォーカー縛りしてるやつがいたのか、これは。ブラスカでこいつ殺してアタックでいいかな。そのままアタックだとダメだから、まあ。ブラスカ使うか。ブラスカもったいなくないか。もうこれ引いたからブラスカ使うか。素直に。俺の中はいつだって獣はいるよ、もう。リーグだよ。リーグだけどね、まあ。まあ、ブラスカからか。重い方から行こう。ほら。ほら。なんかでも勝ちそうだな。こんなんでも勝っちゃうのか。いいのかな、これでマジック。俺の知ってるマジックはもっと厳しいぞ。おいおいおい、買ってまうやろ、こんなん。おいおいおい、もうちょい頑張れよ。か、買ってまうやろ。うわ、勝ってしまう。相手のアクション、多分ね、赤のダブルシンボルが手札に溜まってるんだと思うよ。ファットルッキングイカは、ファットルッキングイカは、なんか納得いかないな、こんな勝ち方。ノウジはやめよう。こっちにするか。ブロッカーがいいな。セレチャ効くかな。ヘルカイトぐらいじゃない。井川さんはプニョプニョですね。はい、恥ずかしながら井川プニョプニョです。ラスはやめるか。ラスは赤タン系。あ、でもいや、ラス赤緑、レッドキャップの方がいい気がするな、ラスより。ラスよりは、あー、一応22のトークになるか。2マナ22ってことね、ブロッカーね。確かに赤タンはこれがちょっとやめるか。これが一番腐り、いやー、でも後手は打てるんだよな。いやー、打てると思うけどな。赤タンも結構マナカーブ通り動くから抜かない方がいいな。いや、コス抜きてー、コス抜きたい。150% これが一番いらないんだけど。まあ抜いちゃダメか、これはね。いや、マジで世界で一番こいつを引きたくないもん、今。俺かなり好きだけど、このプレンズウォーカー、世界で一番こいつを引きたくない自信がある、今。しょうがないか。レッドキャップやめるか。セレチャとレッドキャップどっちがいいかな。これとこれどっちがいいかな。コス抜きたいけどな。そういうんじゃねえよな、マジックは。マジックはそういうんじゃねえ。レッドキャップの方がいらない。ラブレッドキャップの方がいらないか。なんか、いや、まあセレチャの方が強いか。何これ、トランプルもつくよね。よし、まあまあまあ、大体2マナ22でしょう、セレチャは。 OK。あ、結構いい初手。なんなら、平地から行こっかな、これは。平地からだな。くっくっ、平地からでいっか。平地ペイツー、平地ペイツー、これからこれか。分回るやん、勝ったやん。いや、だから俺だって抜いてないよ、当然。自宅でやった時も一回も抜けませんでしたよ、当然。やっぱ、ルールはね、守んないとつまんないから。ルールは守るためにある。どうせ
パンプだしタップインでも、いやでも 1+1 って動く可能性あるからね一応。ほらほら、どうせパンプだしタップインでも、どうせタップだしタップインでもいいわけないな、そういうゲームじゃねえから。毎回やってね、毎回パンプするわけじゃないから。うん、これは殺すか。おや、うん、結構いい回りだな。いやまあね、いや、あれなんですよ、こういう赤木、やばっ、えおよく引くやん、引き強えな、お前食らう前に殺しとくか。で、これ出してタップインして、これ出して、完璧やん、完璧のドローだな。おお。カルガ、やば、あ、カルガはこれで殺せばいいか。あ、てか土地がない、それを GP でできんかね。いや、ほんまね、ほんまな、俺だってもうちょい頑張りたいよ。この後の僕のプレミアムイベントの予定は、静岡は出れないんで、香港は出るつもりです。香港プロツアー上海の3連戦やっちゃおっかなって考えてます。ウェイ、さてどうしようかな、どうしようかな、こいつどうしようかな、ブラスかプラスかな、ブラスかプラスでもいいな、どうしようかな、プラスして一回出しとくか。そうそう殴れんだろこれ。このターン飛ばすの嫌だから出しとくか。上海初日落ちしたらマラソンか。え？なんかギャグ言った？ごめん。え、ターンパスしたくないから出しとくか。どれがギャグだった？ごめん。俺気づけなかった今自分のギャグらしきものに。なんかギャグ言った？言ってなくない？ごめん、分かんなかった。どうしようかな。出しておくか。まあ4点火力するならいっか。出します。まあ出してプラスだな、ここは。ちょっとテンポが違いすぎる、ちょっと。存在がギャグ。まあまあ、存在がギャグ。上海トップ16入れなかったら、ハマジダイエットってか、結構厳しいね。トップ16って3敗だけど、X3。結構厳しくないそれ。トップ16なんかね、年に何回入れるかって話ですよ、今のマジック・ザ・ガザリングで。正直。トップ4、めちゃくちゃ4倍になってるよ。どういうこと？今トップ16だって結構大変だよって言ってんのに、トップ16ってどういうことだよ。うん、いや、むちゃくちゃ、もうこのゲームね、マジで勝つの大変だからな。うん、大変、勝つのが大変。いや、目標はいつだって勝ちたいと思ってるよ。プロツアーの権利まず取らないとね。スタン無敵なわけないな、井川が。井川はスタン無敵ではないです。プレゾーカー縛りをグランプリには狙いは高くって、ジャイグロやん。赤タン自信に行くかもしんないけど、それとこれとは別じゃない、別に。これは2体でいいから出しとくか。いや難しいな、2体でいいかな。でこいつら殺す。いや、ここはブロックするか、ここはブロックするか。ここはブロックだな。このブラスターは。おりゃ。勝っても得だし、負けても健康になる。確かに。確かに確かに。別にそれ、あれじゃない？勝たなくてもダイエットすればいいんじゃない？別に。勝たなくても彼女を作ればいいんじゃない？なんかその、勝つ必要ある？それ。今できるなら今やれよ。
今はできないからやってね、こうなってんだろうっていう。ああそうだよね。勝たずにダイエットはできるかもしれないし、できないかもしれない。あシュッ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 シュ黒払ってすいません厳しいなこのカード。シュッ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 、まあこれ殺すか一点で。これ大体勝ってますね、大体勝ち。なんか普通にデッキが回るな、なんか残念だな、非常に残念ですな、デッキが回ってまう。デッキが回ってまうな、こんなに回る予定じゃなかったんだけどな、こんなに回る予定じゃなかったんだ、すまぬすまぬ、こんな予定じゃなかったんだ。まあ壊しとくか。すまぬー、分回ってすまぬー。もう誰も楽しんなさそう。視聴者ももう飽きてる、そういうこと。このデッキで 3-0 しても誰も喜ばないってこと。それはちょっと寂しいじゃん。セレズニアチャームは何もしないけど、まあまあ、まあ普通に勝ってるね、なんか普通に勝ってるんだよな。なんだかんだでマジック勝つんだよな。そう出番が来たぞって。クマは出さないかな、クマは出しません。一応ね、まあそのサンダーマウヘルカイトとかちょっと負け筋あるから取っといた方がいいじゃん。その3点じゃ勝たんよどうせ別に。あその2点クロックじゃ出さない出さない、別になんか何もしなかったら勝つからどうせ。はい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 、ニッサは使ってないんかなこのゲームは。お、マジでどうでもいい、冷やかしが来た。いやそうだ、もう9割9ぐらい勝ってるから。なんでいらないことはしないのがいいよ。セレチャ、セレチャ構えとこうか、表で出してもいいぐらい正直。あ今殴るよりもこれ裏で出していこうのが良かったかな、そんぐらい、そういう次元ですね。もうこれがマイナス7でこれがマイナス9だって。これの奥義何するんだっけ、全部のプレイヤーの合計のライフの数の11トークンが出ます。あんま強くないな。はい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 、どう出さなくてよかった。さあ3点はアジャニかな、多分アジャニ、いや違うかソリンか、一応場だけならソリンか、場だけならソリンかな、アジャニかなソリンか、そらそうか。まあセレチャ打ちますか、いくぜ。22出すわけないよ、こんな場で22出すやつおらんよ。プラスもうもうこれだけで勝つしね、勝ったー。はい、なんかゲームを落とさないんだが、みんなゲームを落とさないんだが。いやーでも今回はねあんまりプレーンズウォーカー取れてないからね。まあ実際ね今回ちょっとずるい、色が4色で揃ってるし、なんかね、いや今回はずるい、もうちょっとプレーンズウォーカーたくさん入ってないと、数少ないからね、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10枚はね
いやー、浜さんすいません、こんなんですいません、ちょっと10枚しか取れませんでした。プレーンゾーカーいないとね、ちょっと寂しいよね。いやこっちのテフェリーはちょっとね、いや実質プレーンゾーカーだけど、プレーンゾーカーではないからね。俺プレーンゾーカーだったら入れたんだけど、そう、コスがね引かない。そう、勝因はね、こいつが俺の目の前に来ないこと。勝因、君が来ない。さあ宣伝、まあ、これの宣伝もしちゃったからな。もうこれの宣伝もしたでしょ。コス全然来ないな。今日のスイーツね、まだ食べてない。なんならちょっとぬるくなってきて残念。食うか、もう今食うか。ちょっと食うわ。ちょっと待って、ね、ちょっとぬるくなってる。え、へこむわ普通に。食べよ。ぬるくなっちゃちょっとダメだろ。すぐ食えばよかったな。ちょっと上の方のクリームが溶けちゃった。もうちょっと硬かったのにな。いや、そう、ちょっとぬるくなっちゃった、残念。え、でもすげえ美味しい。これが白だよね。白黒と平地？違うか、赤黒、白黒と平地でいいのか。とりあえずキープはキープだね。うん、先手です。まあ、おー、これはいらない。さ、なぜならこれはサーチしたいから。む、マナクリ。じゃあこれで白黒持ってくるか。でもね、僕甘いものは好きですが、その分結構普段ご飯は大盛りにしないとか、ラーメンは絶対におか、あの、大盛りにしないとか決めてるんでね、実は。当たり前のこと。別に1たす1は2って言っただけだった今。なんかすごいすごいことをしてるように聞こえたけど、全然すごくなかった。お、これでガラクが出るぞ。食べはするね。あ、そう、痩せて意味あるのっていうのは、痩せた方が健康にもいいし、まあ見栄えもいいよね、やっぱ。まあ、ルックスね、良くなることに、ルックス良くなることに恨みは存在しない、マジで。いる？これ。いる？いる人？いない。いる人ゼロ。いらんね、こんなの、今更。あ、いる人いた。俺いらんと思うわ。プレンズオーカー引きたい。プレンズオーカー引きたい。からやだ。プッ、ボトム。なんで、まあでも少しずつ痩せたいなとは思ってますよ、常に。はい、強い。普通に強い。スズメバチ欲しい。あー、スズメバチ欲しいなぁ。ここスズメバチのターンだったなぁ。ガラク出すか、素直に。捨てるか、ガラク。ガラク捨てるか。ガラクす、いやー、スズメバチさんに謝った方がいいな、これは。どうしようかな。いやガラクでいいか。ガラクでいいか。まあガラクでいいだろ、ここは。ガラク、まあ落ちるかもしれないけど、まあいいんじゃない。いや、しかもいいとね、まだね、ミシュラ起動できない現状。クリエイティブ白マナないから。
まあこれ除去ってアタックはまあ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 別にそんなにすごい不利じゃないから。ああそれは不利だ、それはダメだ。まあでも落ちてるか。え、そっち、そっち、ん、プレイヤーってことじゃん、ん、ん、なんだこれ、ごめん、なんだこれ、え、半端なことするな、こっちに、え、なにこれ、なんだ、アンタップしたいのか、はいはい、アンタップしたいんか、ラッキーラッキー、これラス刺されそう、ラス刺されそう、これは。バルスカか、ああなるほどね、ブラスカかパルスを持ってる、それはありそう。きつい、猛烈にきつい。なるほど、ラスかな。ラストークン5しかないか、どっちかな、ラスか。ラスだね、ここは。ラスかな。サイクリング先にする？これ赤黒持ってくるんだよね、赤黒だからペイ2するんだ。サイクリングをするんだったら先してもいいけど、まあラス以外いいのなんかあるかな。フレームコーラーだけだからな、フェッチしてからの方だからいいな。ラスしよう、ラス、ラス、トークン。まあ最悪次のターン3ドローしましょう。これいやー、これなんかサイクリングよりもタップインの方がいいかな。マナ使う可能性があるな、結構3たす4とかがありえるから、サイクリングした方がいいかな。どっちがいいかな、エンド前 P2 してまでサイクリングするかどうかだね。難しい、いや結構微妙だな。サイクリングかな、本当に P2 して11でサイクリングか。タップインかな、タップインしよう。なんかマナを使う気がする、感覚的には。一応リングしてこれが殴るとかのプランもあるし、あるかな。あ、これでガラクが落ちるのね、はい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 。でプレイガラク落としてくる、ガラク落としてきたら開始アジャニで落とせるから、これまあそれは OK、 別に OKOKOK。あ、置いといてよかった、これこれこれでリングしてミシュラと一緒に殴るから。ああ、お前いたわ、なんだそれ。あ、いいか、こいつをリングしてミシュラと一緒に殴るか。ああ難しいな、難しい。土地置いといてよかったな、一応選択肢があるから。でも剣の方がきついな、これ多分剣の方がきつい気がすんな。剣を無視するかどうかか、剣潰すか、剣潰した方がいいか、さすがに。アジャにパンプアタックでチャンプさせる。あ、まあそれもあるか、それはまああり、確かに、あ確かに確かに、それは悪くないな。パンプアタックで、でもアジャに落ちたら開始アジャには落ちないのか、落ちるよねそれ。そしたら次のターンもこれつけてアタックするだけじゃない、なんかそれダメそうだな。次のターンが7マナ8マナか、
むずいな、ここ難しいな。時間はまあ19分あるから大丈夫でしょう。まあ剣リングス、リング、剣リングするか。いやでもそれはね、まあそうか。いや、ガラク残すのも自利品だけどな、マジで。なんかガラクな気がし、なんかこれ違うな。で、これでミシュラだけ殴るか。で、これでミシュラだけ殴るか。で、これが殴るとこれと相打ちになるだけだから、これの受けでこれは場にいてほしいから、まあ、こうか。いやー、剣がきついね、剣が。ブラスカかソリンが引きたいな。お、ゴドローか。ゴドローじゃん。あー、トークンも行った方が良かったか。確かにトークンも、いや、あれ、いや、相手がまだ油断してきた。いらねー、いらねー。いやー、じゃあここでドレッドボア引きましょう。ドレッドボアだ。あ、ドレッドボアめくれないじゃん。なんでめくればいいんだ。全部ダメじゃん。負けたな。これは負けたな。ちょっと下手だったな、多分。今のあの手札1枚追放してもしょうがないか。アジャに捨てるか。アジャに捨てて次のターンに何か引けるようにするか。ガラクね、こっちにも入ってるんですけどね。しょうがないか。アジャに捨てるか。しゃあなし。で、まあ、次のターン多分ドローされるから、ドローの返しにこいつ出すかな、イメージは。これしか勝てんかな。ガラク強いね。前のターンは、アジャに出す。外れた。終わり。このデッキ外れんの。まあ、外れるか。この世の終わり。マジか。ここ外れんのか。こんなの終わり。リーグです。ここ外れちゃいかんよ。まあコンシードはね、あり。時間がもったいない。これはもうどうせ勝たん。何で勝つかな、こっから。スリードロー2回されるしな。5ドローか。次のドローだけ見て投了しましょう。時間がもったいない。やはり有限、時間は有限なり。前のターンをアジャに出すとミドクロ剣とガラク両方だからね。あー、シャッフルしてから。でもネストって飛んでないよ。止まんないよ別に。いらないんじゃない。これは潰すか。ネストを探すのはないと思うけどね。あのスズメバチの巣って飛んでないよね、あれ。地上だけだったはず。引けねえ。君引くねえ。ここにドローがあるのに。で、5ドロー。ああ、さあ、奥義か。え？あ、奥義か。はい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 。
ラス引いてもダメ。なんかあるかな、からマクドカード。はい。はい。ガラク強え。はい、サイドボーディング。さあ、こっからだ。さあ、勝負はこっから。まず、まあ、この緑を殺さないうんこちゃん。あ、でも今の黒のクリーチャーと白のクリーチャーいたな。意外と抜けないな。これ、あーでもスラウキバいたな。これは入れたいな。ミロコマも入れたい。ここら辺入れたい。これはでも今見た中だと緑のクリーチャーそんなに実は多くなかった。セレーチャも入れたいね。こういうカードでもあった方がいいよね。ああ蜂はやめとくか。確かにやめよう。スラッグタスクだけだ止めたいの。ラスは必要なんか。必要か。あ、じゃあこれだ。これがやばいわ。あとカットか。カットはやめるか。セレチャだけでいっか。これでいいかな。これに行きましょうか。これ抜きたいけど、まあ、抜けないからね。カモン。サーチしたいクリーチャーがいる。けどまあもう忘れよう。キープ。秒でキープ。何でもキープ。いらない。いやー、これマナクリ殺せない気がするけど、諦めよう。お、同タイプのスタンド。同タイプのスタンドアラーム。お、いいね。嬉しいね、これは。出せないか。次のターンこれだもんね。ギデオンのこと考えると白先だった気がする。ああまあその可能性は大いにあります。ああまあギリギリ回っとくか。もらっといてもいいか。これはうーん、3、4をどんだけ。次のターンこれだと、これ足すこれいらんか。ギリギリもらってもいいよりだな。赤だしもらってもいいかな。もらっとくか。黒か。黒もあるからもらっとこう。これはいや、赤と黒両方あるからもらいます。一旦目ミロシロだったかな。まあその可能性はありますね。でもこのターンどっちにしろミドクロ押しそうだけどな。いやてかね、いや黒を2ターン目に打つ可能性があったからないか。ないな、確かに。まあ微妙なとこでしたね。さて、まあここはこうか。まあまあ別にミスター早いターンに出さなくてもいいんでね、正直。そんなに3ターン目ミスターを優先する必要はあんまないから。そんなにとあんまりってかぶってんな。さあ、こっからですね。ここら辺からゲームは。ここで何が出てくるか次第。ああ、弱い。よし。可愛かった。まあ、そう、森引く前には出したいけど、それは、ね、山出しとくか。山出しとくか。シュッと。ギデオン。トークン、ゴー。これで大体デッキのカードは全部出る。コス引いても安心。コスとギデオンの11点クロック。10点か。2,5,4だから11点か。コスとギデオンで殴り勝つかもしれないからね。多分ここでガラクが出てきてブラスかマイナスしてみたいなアクションになる気がするけど、これが打てるかな。まあ、デーモンと 2-1 見たんで割と打てると思うんですけど、割と打てるより正確には打ちたい。願望だけど。
あー、そういうことする？君、そういうことする。いいね。ブラスカ出し、ここは出さない方がいいか。いやー、ブラスカ出さないか。このマッチはブラスカ出さない方が良さそうな気がするな。これは取っとこう。リングとかあるかもしれないしね。ここはニッサ出します。何色を立たせようかな。まあ赤白緑って持たせるか。意味ないけど、意味ないけど、まあこれが一番なんかカードありそう。いや、ブラスカ出す理由はプラスしておけるですね。次のターンブラスカマイナストソリンっていうアクションができる可能性があるんで、ブラスカ出す理由は全然ありますね。じゃないと次ブラスカ出すと、ほら、まあ一旦飛んだりするんで、結構ほらではないけど、別に出す選択肢は全然あるかなと思いましたよ。いらねえ。いやー、ついに来た。まあしょうがない。ついに、しょうがない、しょうがない、我慢しよう。まあソリンから出すから、しょうがない、受け入れよう、受け入れよう。入ってるからね、いつか引くよそりゃ。プラスか。こいつ潰すのないな。山はね、デッキに3枚。おい、盤石、かなり盤石。これはこのゲームは勝ったかな。油断にきとしては、以下は油断にきとしては、このゲームはもう大々もらった。やばすぎるな、このコス。異彩を放ってる。山1枚。いやー、コスアンタップってできるからね、ちゃんと。次コスアンタップブラスカじゃん。コスアンタップブラスカって、まあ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 、さすがにね、強いね、ここら辺のプレゾーカーは。まあこうなるとやっぱ新ブラスカ、はい、原根くんおすすめの新ブラスカもやはり強そうですね。重いプレンズオーカーは強い。高い順にすればいい。これ高い順、これまあきっとブラスカも使いますね。まあ結構万能ですし、エンチャンプレンズオーカー割れなくなってるのがちょっと気になりますが、プレビュー放送昨日やりましたよ。プレビュー放送まだご覧になってない方は、YouTube もしくは、ニコ生をご覧ください。タイムシフトか YouTube か どっちかでご覧ください。どっちも見れます。いや、やっぱ宣伝はね、やっぱ、まあ、僕といえば宣伝なんで、やっぱ宣伝マスターのことしては。あ、どうしよっかな、これ。まあとりあえずニッサは殴る。ニッサは、あー、球団とかあるとやだな。球団される可能性あるかな、このマナベースで。球団、あー、球団はないか、さすがに。さあ、でもこの2点価値ないか。この2点に価値がない。やめよう。いや、球団はねえだろう、このマッチアップで。殴るか、さすがに。うん、まあさすがにないよね。そらそう。さて、こっからだな。トークン出してもいいかな。どうするのが一番いいかな。むずっ。
まあトップめくるか。まあなんか焼いて焼いてが一番いい気がするな。焼い殺してあリングでいいか。だっていやこれは絶対マイナスプラスするか。じゃあ焼いて焼いてプラスにするから、まずプラスしよう。これをこれプラスだから、これはトークン出さない。焼くなら2回焼くなら、じゃあまずプラスしてから考えよう。順番だ。まずプラスだな。はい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 、ブラーボブラーボ。じゃあこれでイグザイルして、白黒で殺して、白身とかイグザイルして、でまあソリンの王位はどうしないから、あ違うか、まあ、ブラスコでいっか。これなら違うか、これなら全部プラスでいっか。あ違うか、お前が落ちるか。いや剣は別にこっちで触れるからいい、重いアクションから触る。もうわ別に全部この剣、これはこれで触れるから。あだったらソリに先プラスしろよ、どうせプラスするなら。あ違うか、これが一番いいか。これが全部、これが一番楽だ。これだ。はいはい、剣もないし、これが一番いい。いや黒物がね、無駄に使ったね、どっかで。わかんない。いや、ダメージ無駄に食らったね、確かに。だってセレチャをこれとこれで打って、ブラスかこれで出したんだから、出す必要ないな。一点無駄に食らったな。なんか、俺、これ、なんかこれ使った気がするな。まあ、いや。いや、皆さん、ウギン来たらこれで殴るんで。ウギン対策もバッチリ、もうハンドで。すでにウギンすらケアしてる。パーフェクトでしょ、もう。ホイサイ、かわいい。打てない。お、打てる。まあ、これはどんどんプラスするのが一番いいので、プラスと。払うわけが。1234払うわけがない。シュッ、お前は死ねえ。ズギュンズギュン、シュッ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 。さて、いやどうしようかな、コス出すかな。ウギンなんてケアしないよね、もうしないよね、出すよね、こんなの。いけいけ、せっかくだ、せっかくだ、お前も輝け、仕事しろ。ウギンはないだろ、ほら。いけー、全部出すか、ほら。いけいけ、やりたいことやったもんがし。これはね、なかなかないでしょ。コスはないわって。いや、さすがにこれはないわって言われる。いや、ウギンはないでしょ。忘却石ぐらいか、あるとしたら。いや、忘却石も前のターンだしな、あったら。ウォーウォーウ、新ルール関係ないな、確かに関係ないな。新ルールのちょっとおかしいな、新ルールを満喫しに来たんだけどな。よし、勝った。さて、もう満足だな、だいぶ。とりあえずこれ打てなすぎだからやめよう。これ弱すぎ、このカード。こっちにしよう。
新ルール M を実装済みでしたよ。さっき試しました。ギャンコマはありだな。赤赤か。ミドコマからギャンコマ持ってきたくなるかな。まあいっか。難しいこと考えるのやめ。これリーグです。シングルエルミはちょっと待ち時間が多いので、今日はリーグでやってます。そう、一応ね、このキューブのね、トロフィーね、10個までは貯めたいんだよね、個人的に。なんとなく。別に貯めたところで何も起こんないけど。ちょっと今、半端だから。暇さえあれば今キューブやってるからな、マジ。部屋の片付け。部屋の片付けせずにキューブやってるから。あ、数入れる？いいんじゃない？あ、入れてもいいよ。何抜く？何抜くか言ってよ、そういう時は。だから。だから、あ、もうミドコマンドやめるか。ミドコマンドやめ、重い。こっちにしよう。後手で置いとける方がいいな。いやいや、コスはだから、俺だって抜きたいよ。でもね、やっぱさ、何のゲームでもそう、ルールを守るから楽しいんだって、ルール破ったらつまんないでしょ。分かってないな。ルールを守ってこそのゲーム。レギュレーションこれは。これが一番タッピンだから。あ、でもこれサイクリングするかな、しないか。タッピンか。マグロご期待ください。3ターン目ガラクからの敗北が俺の目の前に起こるかもしれない。あー、それやばそう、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 やばそう。マグロザマグーロ、マグロザマグーロ、どうしよう。赤黒、うん、これなんだ、白黒か。白黒あるじゃん。マグロザマグーロ、これはまずいやつ。いやでもそんなすぐ大きくなんないだろう。やめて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 、あー、それはちょっと強い。おい、あ、どっちか。さすがにヒッピーか。さすがにヒッピーか。ラスで流せるけどな。難しいなこれ。ロナスの方が実際きついんだよな。いや、むずいな。ロナスか。ロナスやばいもんな、動いたら。まあこれアジャニとラスどっちか落ちなかったらいいから、まあロナス触落としとくか。ロナスデッキ的に触れないからな。触れるカードがない。で、何が落ちるか。ラス以外、ラストアジャニはやめて。ランド、ランドがいいな。ああ、セレチャーってる。はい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 。アジャニは残したい、アジャニは残したい。あー、そうきますか。だったらここ止めるか。これって結局クリーチャー化するかな。落ちるんだけどこれ。でもた、いやプラスがいいな。白マナ無視してこうかな、さすがに。欲回らずヘリックス打ってマナクリで殺されてもいいか。ヘリックスにするか。結構嫌だったんだけどな。しょうがないか。まあ落ちたらきついか。落ちたらこいつされないもんな。許すか。しょうがないか。まあヘックするか。おとなしく5マナのこの2枚で勝ちましょう。白マナでドウラメ、白マナでドウラメだからもうマイナスすることにしました。いや、相手もカードパワー高いからね、そんな感じじゃないの。結構ね、いい勝負なんだよな。まあまあ、いっか。まあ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 。ガラクとアジアに残ったんでね。そう、あ、危なかった危なかった。平地出た。危ない危ない。危なかった危なかった。さすがにプラスはないね。負けの一直線だったね。うわっ、あんまきつくない。ちっちゃい。
ガラクから行っていい？ガラクからか。赤黒は後で持ってくればいいから、フェッチから。アジャニャンじゃないんじゃない？ここはアジャニャン落ちるだけだよ。ミシュラいるからガラクからだよ。ここはお、あ、エンブレムからあれでも落ちるけど、エンブレムからだったらまあマナクリ潰してるからいいかな。ミシュラが強いね。やっぱミシュラが強い、間違いない。まあ、これでエンブレムミシュラアタックならまあマナクリ潰して一旦飛ぶんで、まあそれはよしかな。うん、そこは許しましょう。そんぐらいはね、僕も大人なんで、年齢は大人なんで、少なくとも。そうそう、あ、ソリンが落ちるのか、そっかそっか。ああ、こうすんのね。これだとどうすんだ、相手。ああ、これだけアタック3尾。これは通していいか、通すか。ああ、別に、いや、あうちでいいか。通すはないか、さすがに。別にこんなん相打ちか、相打ちか。まあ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 、通すはないな。で、ここでゴマナが相手が動くかな。ちょっとね、相手のソリンが結構触れないか。はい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 、そうきますか。きつくなってきた、きつくなってきた。あー、何も引かねー。ミシュラ強えね。これは結構じりじりいかれそうですね。ここ何だったっけ、ミドコマンドか、ミドコマだったのか。まあ微妙なラインだな。何割負け、ラスがねもうないからね、7割ぐらい負けかな俺の中では。あー、きつい。あ、でもチャンドラとかあるからまだわかんないか。チャンドラ引きたいね、チャンドラ。確かに、まあ今これが生命線だったんで、そうですね、まあガラクに打たれるのはまだマシだったかも。コス以外、ああ、まあまあまあ悪くない悪くない。まあ悪くはない。微妙だな、微妙だな。分配しようかな。どうしようかな。代弁者、代弁者に何個か乗っけても、いや、このネストにも1個ぐらい乗っけときたいからな。これこいつが2-1だから、ネストパンプするか。チャンドラさ、いやー、ここは開始フルパンが来て、カードアドバンテージかな。カード探そう、カード探します。オッケー、チャンドラフレームコーラー、チャンドラフレームコーラーでいいよね。俺たちが求めてたチャンドラはこれだよね。お前だー。オッケー、ベスト。結構、いや、 7割負けからね、6割負けぐらい。でもまだきついね、まだ不利、まだ不利ですよこれは。チャンドラとスはコンボですね。 X3 かなこれだと、盤面的には。このアジャニを、このアジャニが、やばいな、このアジャニをまず、どう守れるかな。いや、エンブレムしなかったから、今。エンブレムってアタックだと思ったんだけど、エンブレムしてこないってことは、盤面さばけるってことだな、多分。え？なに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 ？
負け？むちゃくちゃしよるやん。うわー負けたー。あいえー。しかもねこのロナスねミシュラで動くんだ。タッパー4あるから。うわー最悪マジで。うわー負けたかな。さすがにマイナス4するか。これはもうチャンドラ X3 かな。いやーきついな。どうしようかな。まあ、とりあえずソリンを落とさないからこのターンはテイクで。いやーすーごいの打たれた。X3 かな。あ、4。いやチャンドラを残すかどうかな。どうせ残んないか次のターン。このスラグタスクも殺して4体出すか。負けたね。でもこれはこれは負けましたね。悔しいな。読んでこれも落とさなきゃダメか。デスタッチ、トランプル、いやー3か。3でチャンドラー残してトランプルで殴らせるか。声と SE のバランスってやばい？ごめんなさい、ちょっとわかんない。声がでかすぎるってことかな。サウンドエフェクトはそんなに入れてない。効果音がでかいの？嘘。で、それ先言ってよ。どう？そんなにでかかった効果音。失礼しました。声が小さい。あー、なるほどね。まあ、どうすればいいんだ？今更って。もう、あと1時間半だけど。結構声出してるからね。うん、まあいいや。難しいな。マイナス3でホグ作った方がいいか、一回。でもそしたらこれ触れないんだよな。どうしよっかな。4で4体の方がいい気がするな。さばかなきゃいけないのは、こいつとこのトークンだよな、出てくる。4にしとくか。しょうがないか。こればっかりはもうちょっと刺さりすぎたね。刺さりすぎました。こいつがめちゃきつ。いやーロナスね。やめてなんだあのサンマナは。この3マナ何？ああそういうことか。関係ないな。いやでもエンブレムがねあるせいでこれもこれもこれ動くんですよ。それがきつい。噛み合っちゃってる。ちょっとこのソリンのエンブレムとロナスが。いやワンペイしただけ。確かに今のは何だったんだ。え相性よくねこれ。これは負けですね。これは俺の負けですね。7点は食らえない。お前はチャンプ。あ7点通すか。いやトランプ以外は通せないか。負け。残念。2-1でした。くそー悔しいなー。いやー強かったな相手。いやー悔しい。いや結構悔しいなー。いやこういうカード入れるべきだったかなー。悔しい。結構悔しい。勝てそうだったからな割と。なかなか悔しい。割といけそうだっただけに。まあしょうがない。はい、せっかく結局同じプレインズウォーカーは2枚出ませんでしたが、まあ許してやってくださいやと。
はい、という形で、今日の、まあもキューブはこんなもんでいいかな。キューブこんなもんでいい。はい、ちょこちょこ宣伝挟んでいこうかな。ちょこちょこプレリセール GP ボックスみたいな感じでね。じゃあハイランダーのデッキでも組みますか。でちょっと2項でもやってね。はい、じゃあ、まあ、何を作ろうか。間違えた。何やろうかね。何色のデッキを作ろう。リリアナか。やっぱせっかくリリアナ出るようになったし、リリアナは2つ使いたいね。はい、じゃあまずじゃあリリアナ2枚入れるところからスタートするか。まあまあまあでもね、ジャンドだったらデッキになるだろうな。なんだこれちょっと待って、スタンダードになってる。モダンだよ、モダン。まあじゃあリリアナ、いやいや、ウルベン、まあ結構ね、ちなみにね、普通になるんだよな、俺の感覚だと。こうなる気がする。こうなる。しかもね、意外とね、多分ね、戦えるんだよな、これが。こうだからな、まず。こうでしょ?結構戦えるよね。なんなら5-0するか。 5-0 狙うか。純正だとちょっとカード足りないかもな。もうこうでしょ、だって。こうでしょ?こうでしょ?もう勝ちそうじゃない?うん。ハイランダーである意味がない可能性はありますが、まあそこは多めに見ましょう。まあレガシーでもやってたし、モダンでもできるでしょうが今のコンセプトなんで、それ言うとね、終わりなんですよね。それを言うと全てがチリなんですね。いや、プッシュはね、買い込んでるわけじゃない、あれ。勝手にピックしてただけ、昔。あ、汚れた契約、テインデッドパクト使えないね。それはちょっと残念ですね。ハンデスがね、足りない。これね、こういうデッキの欠点はね、ここだね。ここが足んないね、多分。ここが全然足んないと思う。ここをどうするかだな。下げすみ?下げすみか。下げすみってなんだっけ?なんでハイランダーなのって、別に意味はないです。趣味です。うん、別にね、意味はないよね。うん、意味を聞かれるとね、厳しいね。なんでなのって、やりたいから、やりたいから。デスパイスだっけ。カラスの罪ローム入れる。まあ、ローム、あれ違った。下げすみの英語名なんだ。デスパイスだっけ。あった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 。ハラネ様リスペクトみたいなもんだね。まあ別にあれハラネ君のデッキじゃないけど。ああ、蛮行は絶対入れよう。蛮行は入るでしょ。あじゃにゃん、あじゃにゃんは入んないよ。にゃんにゃんはんにゃんにゃん。ウルベンワルドが入ってるってことはガラクタが入るね。ストレートレースも入るね。パルスも入るね。あだね、もういったカード大体入るから。もう
時事シャドウは入れる？入れるかな。そんなにペイライフできないんだよな多分。4色ぐらいにする？あー黒ボム入るね。いやいや、ハイランダーじゃなくてもいいかもしんないけど、ハイランダーでも楽しめるところをね、はあ、マジックのいろんな楽しみ方を今学ぼうみたいなコーナーだから、あ、教主絶対入るわ。排斥、うん、ヒルか、ヒル怪しいな、ちょっと。ノーブルね。え、これさ、アブザンの方がいいかな？ 4 色にする？4色とかでもいいけど、カードた、でももう27枚か。なんか、あっという間に生まれそうだな。あのサイクリングなんだ。まあ、バードパラダイスも入れる？ちょっと待って。多分ね、あれは入るんだ。サイクリングの5マナ44は、5マナ、4マナ33か。これは入れるでしょ、多分。タイドホロー、ウィットネス。いや、まあ、回るとは思うけど、なんでもう入れた。バッパラは入れよう、じゃあ。OK。バードは入れよう。タシグル、あ、OK、入れよう。なんか言えばいいと思っ、言えば大体入るな。すごいな。こんなにぬるくていいのか。キッチンか。キッチンあんま好きじゃないな。キッチンはね、ごめん、あんまり好きじゃない、実は。なんか。クルフィックスの方が好き。あ、ディスメンバーは絶対入る。ゴーフォーもさっき言ってたね。ディスメン。ディスメン、ゴーフォー。スラーグタスクか。まあ、要するに何？みんな重いカード入れたいのね。ああ。はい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 。モダンハイランダー。考えよう。いや、土地はね、なんとかなる。土地はなんとかなる。きっとなんとかなる。もう勝ちそうだしな。ボブ痛いけど、まあでもしょうがない。ボブはね、必要枠じゃない？土地もハイランダーにするよ、もちろん。タシグル相性悪いかな。タシグルは確かに微妙かも。あ、キューブかも、これ。キューブのデッキを自分で作ろうみたいな回だ。除去が足んない。ディスフィギュアぐらい入れるか。しょうがないか。爆薬か。あ、でもタシグル確かに1枚ぐらいなら大丈夫。こういうカードも。いや、マツガンね、こう、俺がね、こんなんで勝っても取り上げてくんないから、あいつ。もう冷たいから。ファルミネーターは入れよう。ファルミネーター。ファルミネーターサイドでいいか。いや、サーチあるでしょ。サーチはウルベンワールドの横断がありますよ、最高の。あれ？ほら、サーチ。まあ、こんぐらい。カリタスはちょっとサイドでもいいな。ハンデス枠は4枚。サモナーズパクトはやだ。ドロコマは弱い。カードが弱い。あ、試練ギレはギリギリだな。ギデオン・オブ・ザ・トライアルはギリギリ。まあ、サンマナイキ。サンマナイキはまあ、ギデオン・オブ・ザ・トライアルもサイドになってもいいね。下げ済みもう入ってる。イシュカナはまあ、てか、これ本当に高揚するっていうか。まず、高揚するのか問題が出てきたけど。プレインズウォーカー使いたい。無理じゃねえ、でも。ああ、いいね。わあ、ガラクはいいね。あ、だからガラク持ってないんじゃない俺。買ってくるよ、ガラクじゃ。しょうがない。しょうがない。ガラクは確かに必要だ。この間ね、勝ったリストにも入ったしね。しょうがない。バリスタもハンデガーバックもあんまり入れたくないんだけどな。まあ、爆薬は入れるか。イニストガラクってなんだ？こっち？まあ、とりあえずじゃあ買っとくか。
とりあえず買いました。あ、カメコロね、持ってない。ちょっと待って、モディファイカメコロしかも高いんだよな確か。あれ、持ってねえけど高いはずこれ。うわぁ、13チケ、まあしょうがない、1枚ぐらい持っとくか。高っ。しかもカメコロ使われる側だしな。カメコロ高っ。まさかこの放送でこんなにカードを買うとは夢にも思わなかったぞ。まあじゃあこのガラクはこっちか、カメコロもそっちか。あとは検査おばさんはワンチャンない。モダン少なくともこのデッキではない。ああ。あ、コプター持ってねえ。コプターない。コプターダメかな、乗れないか、さすがにリンガリング1枚じゃ。二重のマークならもっと安い方。それ先言ってない。この布陣じゃ乗れないか、さすがに乗れないね。みんな冷静だな。クルフィックスは売ったかもしんない、使わないから。ああ、持ってた。クルフィックスはまあ、サンマナイキとしては優秀だね。レンチャントだし。はい、サイドにダムネーションと、紅葉パーツはね、増やしたいから、もうちょっと考えましょう。テンドリル。ニガバナ持った、いや、売った気がするな、ニガバナ。フェアリー組んだ後に。持ってない。ニガバナはいいな。買うのか、まあ買ってもいいか。まあ待て、他、とりあえずだってここまでは、いやまあいっかと思って。ストーニーでしょ。リストインピースは使えないから、リストインピースは自分で使えないからトーモットかな。じゃあレリックも自分で使いたくないよね、このデッキ。まあ、トーモッドとレイラインかな。まあまあまあ。じゃあ、こっちの力戦も入れよっか。タイムリー、いや、バーンはね、そんなにないからいいよ。あ、オリバー入れよう。まあまあ、そんなに墓地対策取んなくていいだろう。どんだけ墓地嫌いなんだよ。ハンデスが足りない。ハンデスが足らん。やはりヒムか。ヒムか。現代のヒム、キム。現代のヒム。これちゃう？ピンの力戦弱いけど楽しいじゃん。そういう真面目なこと言うな。しょうがないな。シュリークモアは嫌いだけどな。ロストレガシーは絶対入れよう。ロストレガシーは絶対入れる。サージカルも入れる。クロクロのやつ、ミラディンクロクロのやつってなんだ。ミラクルとかかな。リップあるじゃん。分かったよ。あれ？リップはリップで検索しても出てきませんね。そらそうだ。ああ、精神ねじ切りのことか。はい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 、そうだね。残忍な説満弾。なあ、石川の何入れんの？いらんくない？これ。ちょっとシャッターストーム入れたい。シャッターストーム入れよう。
シャッターストーム、あの俺が撃たれて負けたカード、何名前あれ、あのニックキー緑緑のやつ、あのクソカード、シャッターストーム、名前が分からん、オールアーティファクト、オールアーティファクトデストロイ、オールアーティファクトデストロイの、あ、これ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 、俺が撃たれて負けたカード引き裂くトップ、引き裂くトップもいいね、引き裂くトップの名前分かる人、レンディングボレーではない、これ引き裂く榴弾、引き裂くトップはなんだなんだ、名前、いやいや入れたいよ俺だってカード名が分かんないんだよ、引き裂くなんかない引き裂くはひどいよさすがに、あフラクチュアリングガスト、ありがとうございます、持ってない、まあそんぐらい買おう、はい、じゃあまあニガバナ高いから買いたくないけど、まあいらなそうだし、まあ引き裂くトップぐらい買うか、まずは。どうして自分のところのホームページで調べないのか、そういうの先言ってさすがに、そういうのは先言って、確かにもうグーの音も出ないから、そんな飛脚突風が今ならなんと1000円800円、まあさすがに古今東西でかなり随一なカードなだけありますね、でもまあ安い方かな、昔のカードにしては。ベトレイヤルいる、安い安い、ベトレイヤルもいる、もうカードがベトレイヤル大丈夫かなこれ、てかこれ勝てるかな、まずなんかフィニッシャー全然いないけど、うーん、なんかでもまあまあいけそうか、何すんのこれ、いるこれ、マナクリ潰すか、いるかな、まあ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 、スラーグキは確かに、スラーグキはぐらいは許せる、あ、てかキッチン、まずキッチン入れよう、キッチンは入れよう、まあギデオントライアルさよなら、あとはさっき言ったヒム、精神ネジ切り、何、精神ネジ切り、精神ネジ切り、精神、あ、覚えた、ここでカード検索することを覚えた、くフレンチマインド、それだ、うん、君が早い、早いやつが勝利、あ、クワーサルはいらないけど、あっちは欲しいんだ、そう、シールは欲しい、シールオブプリモディウムは入れようと思ってたんだ、はい、なんかカード無限にあるな、カードが無限にある、なんか勝てそう、さあこれまあ全然効用しなそうだけど、ああエクスプローシブって話だったか、爆薬、カリタスメインに移そう、じゃあカリタスメインに移します、何抜きますか、ババン、ガラク、タシグル、うん、シュリークモ、キッチンはメインやだ、やだ、俺キッチンってカードあんま強いと思ってないもんだんで、通りの悪霊、しょうがないか、さすがにまあ大人だ、みんな大人だな、でもさ、冷静にさ、4マナ1機4枚って重くない、重くないこれ、正直モダンってさ4マナ1機そんなに入んないよね、こんなに入るっけ4マナ1機モダン、意識るものの方が高揚するから欲しいかなと、いやー高揚したくない、したくない、そうでもない、
ガラクがいらん。じゃあガラクレース、まあだから両方抜くかも。いやホイサイの方がいいよ、カリタスより。カリタスよりホイサイの方が強いよ。言い過ぎ？言い過ぎかも。高揚させても2枚しかないのがあれ。まあ確かに。じゃあ両方抜きました。はい、両方抜きました。まず早く、確かにもうゲームする時間がなくなっちゃう。もうこれでいっか、そっち25。はい、ありったけのミシュラ、スターリング。いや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 、な、そう、そんなのはね、ちっちゃい、もうなんとかなる。ミドクロミシュラ、ミドクロミシュラの名前わかんない。ミドクロミシュラわかんない。ミドクロミシュラ、下げすみは入れたい、入れたいから入れる。うん、1マナハンデス欲しい。ミドクロミシュラ、はい、ヒッシング。ほう、優秀リスナー、優秀で、黒白ミシュラが黒白ミシュラもわかんねえのか。いやいや、じゃあ検索してもわかんないから、カード名が出てこないから。センキュー。黒白ミシュラめっちゃ使ったけどな、もう覚えてねえや。あ、そうそうそう、ベントだ、なんとかベントだ。あ、シャンブリングベント、それだ。で、まあギルランでしょ。ゴッドレス、ゴッドレス、オーバーグローン、テンプル、ツリートップ、テンプル邪魔、テンプル、ツリートップ、まあツリートップまで入れようか。っていうかあれか、気づいた。はい、いやー気づいてしまった。モダンランドで検索した方が早いのではということに今気づきました。いやー賢い、さすがに賢い。いやーこんなことにも気づけないかね。で、バージョンをセパレートリーにしなきゃいいのか。これですね、これの方が早いだろう。あんま早くねえな、意外と早くないぞこれ。目当てが見つからん。あ、あった。色制限、色とランドって関係あんの？え、すごっ。へー、すごい、こんな裏技が。すごい、正解者に拍手、さすがに。まあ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 、待ちたまえ、待ちたまえ。ここに時間がかかるのはもうね、どうしようもないんだ、こればっかりは。いいから早くしていや、フェッチ、これ出る？フェッチ、フェッチがない。アーボーグ入んないかも。ちょっと待って、適当に今出してる。確かに、まずこれをね、やってる段階でみんなが飽きるっていうこの大、ちょっと弱点を忘れてました。確かにもうみんな飽きてる、早くゲームが見たいとみんなが言ってる。つぶやき林も入れる。フェッチ吸収、フェッチ、フェッチ、フェッチってフェッチで検索できない？ペイワンライフ、という裏技によりペイワンライフで全部出る。おー出た。これは放送前に、いやいや一緒に作るから面白いんでしょう。そんなできてるやつ回しても面白くないでしょみんな。できてる回すやつ方が良かった？まさか、まさかその意見が出るとは思わなかった。
確かに、まあここで手間取ったことは確かにちょっとあまり手際が良くなかったことは認めます。すみません。手際がいいか悪いかだったら断然悪い。フェッチ2枚入ってる。あ、ここか、これか。うん、スワンプ。いや、このね、一緒に作ったデッキだからみんなで見て楽しいんじゃないかなと僕は思ったわけですよ。はい、土地25、無色ランド0。無色ランド0、まあいっか。ガボニーとか入れたかったけど、まあ諦めよう。サス24にしたい。土地24がいい。まあフィルターは欲しいか。マーマリングバスクいらんだろ、そもそも余裕だろ。土地24でいいから1枚ミシュラン何か入れる。サイドに土地なんだこれ。あ、サイドから溢れてくる。まだなんでこんなに縛りプレイしてるんですか。うん、たまには変わったことやろうかなぐらい。あ、なんかぴったしになったからこれでいっかも。ロストレガシー、なんかクラニアル、なんだっけ、あれがなんかない、4マナの全部追放みたいなやつなかったっけ。あのスローターゲームみたいなやつ、スローターゲームみたいな4マナのやつ。名前が出ない。スローターゲーム、殺戮遊戯みたいなの。頭蓋の摘出じゃない方、頭蓋の摘出じゃない方、ない方、クラニアルじゃない方があるよね。普通に同型再販が。白黒ファスト入ってない、嘘。あ、本当だ、抜いちゃった。白黒ファスト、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 なんだっけ、秘密の中庭か。秘密の中庭な、秘密の中庭、そう、記憶殺し、それそれそれ。秘密の中庭、なんだっけ、コートヤードだっけ。 OK、 じゃあ何抜けばいい、これいらないやつを探せ、ババン。まああれか、これか、アイソレートチャペルか。で、そう、精神シミじゃなくて、そう、記憶殺し。ああ、いや、殺しでもしかしてみんな引っかかってる、その NG コメント。魅力のミシュラいらん、今いいじゃん。あ、持ってない、記憶殺し、もういっか。はい、行こう、うるせえ、行こう。いや、なんかハンデスが足んない気がするけどな、なんかねえかな、もういっか、諦めるか。なんかもうちょっとなんかコンボに簡単に勝てるカード入れたかったんだけど、うん、もう諦めよう、時間の方が大事だ。さすがに2個でいい、さす2個。フレンドリーリーグにするか、たまには。フレンドリーリーグかな、ここは。さすに、あ、2個、ありがとう、優しい、優しい、みんな。こんな優しいことあんの。デッキ名何今の、ちょっと待って、デッキ名がない、もしかしてセーブしてない。ああ、ニューデックか。ニューデックどこだ、これか。優しいな、時間なくない。そう、まあリーグはね、時間ないんだよ、正直。リーグは時間がない。ほら、そこによくよくぞ気づきました。MO のマッチングは基本的には勝敗をベース、
まあ、こういうね、なんか気分転換みたいなデッキ回すのもたまにはいいですよね。そのまあいつもねガチガチのデッキ回してもあれなんでね、うん、たまにはええかなと思いますが、いかがでしょう。毎回違うゲーム楽しめるしね。いいハンドですね。あーし、これ白黒か。タップイン、デュレス、ノーブルかな。そう、リアルはね、スリープ入れるのが大変だからね、こういうのは MO の方が遊びやすいんだ。まあ結構いいハンド。手札がでかいかな。こんぐらいかな。お、島からセランビジョン。これはもしかしてプッシュじゃないせいであいつが殺せないパターンかな。もしかすると、あ、いいやん、いいの引いたやん。ストームの可能性は高い。白黒、なんか全然普通だな。プレイしてて違和感、ここまで普通のアブザン。あー違った、結構きちい。ブラッドムーンある。ブラッドムーン落とさざるを得ない。さすがにサヒーリ4色、ん、これなんだろう、ジェスカイサヒーリウィズブラッドムーンみたいな感じ。いやブラッドムーンまだか、次のターンでいいか。ノーブルから収賞落とすか、難しいな。いやーノーブルを、ブラッドムーンはデュレス落としてスナップキャスター落とすか。スナップキャスターか。でまあデュレスでブラッドムーン落とそうかな。無限コンボ入りのブラッドムーン、いやなんかね、ブルームーンウィズブルームーンにサヒーリコンボ入れた感じかな。なんかうん、新しいツインみたいな感じだ。ええずる、稲妻、えずる、上だったのかな。いやトップでしたね。いやいやいや、トップでした。いや上に置いてた、だから別にしょうがない。いやいや、右手が光ったわけではない、上に置いてた。今セランビジョン確認しました。ズルちゃうわと、ズルちゃうでと。あーここで土地はずるいな。でもいいな。じゃあ今から出てくるスナップキャスターにディスフィギュア打って足してくるかな、これは。あそっちが先か、そらそうか。まあでもこっちが先はそれでいいかな。相手の手札もう2枚これなんで、あ間違えた、スナップキャスター消しちゃった。まあスナップキャスターとサヒーリです、相手の手札。サンキュータシグル、サンキュータシグル、タシグルを入れろと言った誰かさん、ありがとうございます。あなたのおかげで僕は今殴れます。強タシグル、タシグルってカードは強いね。あなたのおかげで僕は今息をしています。タシグルはねいいよね。あでも結構好きですよ、プロツアーでも使ったし、やっぱ普通にアブなんで。ええんやでが、ええんやで2人おるでってまあでも結構言ってたかみんな、あタシグル入れろって。まあタルモゴイフだよね、要するに足りないタルモゴイフをここで補おうみたいな感覚。とりあえず土地は引きたい、土地は引いた。相手の戦術は下なので強気に行きますか。強気にリリアナ出すか。基本土地枠関節の森とかも良かったけど、別に単純に基本地形1枚ずつしか入らないと思いますよ、基本的に。マナベース弱いし、
まあリリアナ行くんじゃない、構えてても何もできないじゃん。このね、これ入れたけど、入れなきゃよかったかな。あー、ライティングボルト、そらそう。まあいっか。いや、あんま良くないな。セランビジョンで打たれるよりはでもいい気がする、正直。うん。これはね、正直、俺はセランビジョンからシュンシュンの方が嫌だったから、全然いい。これで使ってくれるなら、こいつを。その、コンボ探されて負ける方がパターンなんで、多分。このリリアナ今何もしないしね、別に。春章稲妻に使ってもらったと思いましょう。さて、こっからですね。こっからどうするかですね。はい。まあ、多分守りに来るかな。うん、多分ブロックしたい勢なんで、こいつをどかしたいね。どかそう。まあどかしますか。まあ一回サヒーリャ落としておいてと。よしよしよし、落とした。で、さっきのリリアナでうまく春章を釣れた感じですね、これ。ぶっちゃけこのリリアナどうでもよかったし、ドローの方が嫌なんで、このサヒーリもね、すぐ落ちるしね。これはいったかな、実に普通のアブザンとして。うん、相手がね、これ悩んでそうだね、確かに。え、ベーパースナック、やるやん相手。何それ。予想外。ちょっと待って、サヒーリ、サヒーリの戦術が上かどうか見よう。下です。どうしようかな。まあ次ミシュラと一緒に殴れるか。ガラクトークン5かな、だったらアクションが一番多くなるのでガラクトークン5にしましょう。これだと次のターンミシュラ殴ってから何かできるかもしれないし、トップフィルダーは負けだからね。今フェッチ引きたいんですよね。これ構えたいからフェッチを引きたい。かなりフェッチ引きたい今。いや全然いい、別に。もう別にこいつにそんなに何かを求めてないから、次のターンのアクションだけ増えればいいかなぐらい。これはさあ、あのサヒーリ落としたい。落とせそう。落としに行こう。でもうアンタップはしよう。黒墓フェッチ引いたらサーチできない。本当だ。気づかなかった。本当や、3枚しか。春章ずる。ちょっと待って、ちょっと待って、春章はずるない君。あー、ベイパースタックだったな。間違えた。ターゲット取った時に打たなきゃダメだった、これ。ミスった。いやいや、これベイパースナックなの忘れてた。あー、ブロックバウンスできちゃうな。あー、ブロック前に打ちたかったのに。いや、まあしょうがない、これミスりました、これは。ミスったな。
いや、このね、春章をターゲットスタックで打つべきだったんですけど、これをミスりましたね、これは。おやおやです。まあ、これは OK っていうか、そのでここにバウンス打ってくるから多分。いやー、2点、サヒーリーあと2個減らせるはずだった、本当は。もしかでもそうだね、うん。え、スナッグってどこにでも打てますよ。アンサモンと一緒です。アンサモンと一緒なので、ターゲット取ったところでスタックでこいつを殺すのがセオリーです。あれ、エンド前に焼きたいのか、じゃあ。まあそれでもありか。まあちょっとサヒーリーが致命的かな。あれ、わかんない。なんか、いや、相手のアクションが謎だった。バウンス打ってこなかった。はいはい、まあエンドにしたかったのか。ああ、タシグリ、タシグルか、タシグルケアか、これは。確かにね。まあそれはあるのか。まあいいけどね、別に。タシグルケアでしたね。なるほどなるほど。ああ、これでもプッシュも完璧だから、どうしよっかな。ミドクロアンタップ、3-4。まあディスメンバー1枚構えでリングまで出しちゃうか。リンガリングまで出す必要あるかな。一応プッシュヘッジでディスメンバーと2枚構えにしたいんですよね。出す、急いで出す必要はあんまない気がする。あんまりない気がするので出すのはやめよう。いや、今後のことを考えて一応、いや2枚、あの、違う違う違う、ディスメンバーから使った時にこれを取っとけるようにしとこうかなと思って。むずいな。そんな急がなくていいか。盤石にしとこうかな。どうせマナ余るし。まあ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 、まあ、一応ね、プッシュを取っとくと、いや、あの、何かあった時にプッシュディスメンバーの順で打てるから、フェッチを切りたくないんだよね、実は。うん、というあれです。まあ微妙ですけどね、別にここでリンガリング出してディスメンバーだけ構えにしてもいいんですけど。ほう、これはスラムビジョンか。はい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 。で、何かを手札に入れた。これ今サヒーリで積んだやつだから、まあ、ここでフェリダーかな、まずは。ん、違う、フェリダーだよね。あ、ブラッドムーン、危なかったね。持ってきて、まあ全然勝つんじゃない。まあ殴っ、これは勝ちそうですね、もう。いや全然大丈夫かな。まあまあ緑以外全部出るから、1、2、アンタップ、大爆発も出るよ。ガラク強い。ガラク様々なんだけど、カードが強いね、やっぱ元祖プレンゾーカー。
強い。シャイ。でも珍しいデッキですね。いやブラッドムーンやだな。まあ、シールはあるからシールは入れる。檻も入れる。リップも入れてもいいな。レンチマインド、サージカル入れるの嫌いだけどな。まあ、入れてもいいか。レンチマインドは入れたな。リップまでは入れなくていいかなぐらい。あ、ロストレガシー入れるか。実績は解除しないよはい、今、まあ、こんだけ入れましょう。抜くのがまあディスフィギュア、カリタス、シュリークモア、キッチンフィンクス、リリアナかな。リリアは爆薬か。こんなもんかな。ここら辺全部いらんよね。さすがにその実績はね、解除したらやばい。そんなことはしない大爆発、レインオブティアーズとかやめるか。大爆発はまあ一応クリーチャーとして強いからあってよくて、リップ入れるかだな。まあ入れないか。春章だけだしな。こんな感じか。サージカルは入れた。うん、はい、これでいいね。はい、まあちょっと入れるもん足りないですけど、しょうがない。あれかな、破滅の刃ぐらい取ってもよかったかもね。ちょっとこれインスタントのスペルが少ないから、白タイタンルート、へえ、そんなルートも入ってんの。あれ、ハンド強っ相手熟婚だからキッチンの方、大爆発よりキッチンの方がいい。いやー、そんなことはないと思うけどな。まあキッチンも残してなかったですね、それで言うと。特に一旦目に、なんかまあタッピンか。これ森と平地持ってきそうだしな、結構。シュッシュッと、ほい、なんだ、リマンドか。スペルピアースは入ってないと思うけどな。なんだろうな、ネゲートかな。マナリーク入ってんだ、へえ。じゃあ森と平地どっち持ってこれるようにするかな。森と平地どっちかを持ってこれるようにするか。ハント的な平地だけど森か、最終的には森か。森を持ってこれるか。いやー、1ターン目 P2 から打つべきだったかな。ハマった可能性高いな。いや、だったら追尾構えて5か、5か、よかったか。ハンデス打たずに追尾構えて5か、それか。正解は、正解そっちっぽいな。どうやらこれでもブラッドムーンで負けるんだったら、ちょっとミスりましたねこれ。まあこれは立たしとこう。お、いいね。これはね、このタップインは諦める。稲妻されるからな、できればサイズ上げてから出したいな。フェッチばっか引くやん。さすが、結構入ってるだけある。まあブラッドムーンに、これをブラッドムーンに打ちたくないので、サヒーレに打ちたいので揃えれるようにしてみましょう、スタックで。でブラッドムーンをスルーするパターンです、これは。ブラッドムーンは無視したい、サヒーレに打ちたい。この水尾は、うん、そう、サヒールも弾けるから2マナ構えて5の方が良かったっぽいね。そんな気がします。はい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 。これは
ざわ、これは来たんちゃいますこれは これ全部フィッチ切るか。1枚ハンドにあるし、もう切っちゃおう、引きたくないし。青命令嫌なんで、もうメインで打ちますか。ああ、はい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 。まあね、ブラッドムーンあったね。いやー、結構強えハンド。ハンド強え。ちょっとね、これ実績解除する可能性あるな。墓地から回収できないから、回収できないよね。墓地から回収できないんで、これ墓地置いときますね。タルモのサイズ変わるんで、墓地は無視でいいか。回収できないよね。大丈夫大丈夫、本当に大丈夫、本当に大丈夫。白タイタンは入ってない、大丈夫だよな。大丈夫、はい、墓地置きっぱなしにします。何もない。墓地から回収するカードは何もない。大丈夫大丈夫、 OK。 やばいカードはケラノスと、ケラノスと海だね。白のダブルシンボルは白力戦。てかハンド強え。ボルト、いや結構この上から勝つの大変だな。リマンド、ボルト、ノーズ、パージだから、いやーこれ大変だ。どうしよっかな。殴るか。これまだ 2-2 だもんな。これはパスされるのか。まあまあ、これな、ここは殴るか。殲滅されますね。まあここでパス打ってくれてもいいし、まあこいつはボルト打ちたいはずだから、今のターンは絶対通る。え、パスされると土地がない。本当だ、やばい。はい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 、ああそっかさ、まあブラッドムーンでいいやったもんね。まあそらそうだ。どうしよっかな、こっからノーブル出していこうか。で、稲妻されて、グリムフレイヤーかタシグル、どっちか出してって感じか。まあまあ、ここは OK。ここまでは OK。で、あとリマンドと、大変です、これ。勝てない、これはなかなか。相手にもまあ、勝つカードがあんま入ってないんだよな、ここから。よし、そっか、アンタップいいか。大丈夫か、あんま変わんないか。いや、これも、これのルールも変わったのかなと思って、ブラッドムーンの。でも基本的にアブザンって1枚ずつじゃないですか、土地って。そんなことない？くー、これはてか、ダブルシンボルのカード多いから単純にきついな、ブラッドムーン。ハンデス引くまで待つしかないのか。トラッカー引きたいな、トラッカー、トラッカーがいいのか、一番引きたいのは。今引きたいのはトラッカーということになりました。今引きたいのはトラッカー。お前じゃない、やばすぎ、シンボルがやばいね。あ、いい、お前もいい、最高君。で、フラッシュバックするとあれが出されるんで、なんだっけ、ドロップオブハニーで裁かれるんで、これ1枚だけにしましょう。はい、まあまずこれを2枚裁かれてから出すかな。そうじゃないと損だから。
いつか出る、いつか出る。あのミドシール入りだから。ミドシールも入ってます、大丈夫です。一生出ないなんてことはありません。いつか出ます。ただこれが今パスエグザイルで、まあ、殺されるの前提なんで、ほぼ結構きついね。なんならめちゃくちゃきつい。あ、これね、白いドロップオブハニーなんだ。それダメ、それダメ、やばすぎ、やばすぎ、あかん、飽きまへんで、それは。いや、海も4枚入ったからな、きついな、これ。いや、やばい、これは。もう、あとは眺めるだけ。てか、セレスティアルパージ取ればよかったな、これ。これ取ればよかった、俺も。セレスティアルパージ。オワオワのオワじゃないですか、これ。あ、入ってた、こんなの。すごい。入ってた。救世主。やるやん。で、なんでマナリーク食らわないように気をつけようかな、これは。あー、2枚目っすか。そうですよね、そうですよね。まあそうなりますね。でででん、せっせやな。あ、パルス、あ、パルス打てないか。まあ檻は、あ、檻は、あ、檻置くか。あ、もうリンガリング入ってないから容赦なく置けるわ、容赦なく置ける。これリンガリング俺もう入ってない。なんか意外と勝つ気がしてきたな、なんか。海を追放してパルスみたいなパターン、うん、それしかない。いやいや、こういうのはね、コツコツ殴るもんだから。テラノスはどっちかっていうと権限してもらってパスエグザイル打ちたいんで。プレイヤー、はい、プレイヤーときましたか。まあゆっくりいきましょう。もう今相手瞬章も使えないから。トラッカー引きたいな。そしたらキャストアウトで海潰してトラッカー出してフェッチ切ってになるから。フェッチ持ってこれる？あ、ウッドレッシュラインだけか。大丈夫か、まだ。いや、意外とね、いや、こんなだるいゲームする予定じゃなかったけどな。あ、これなら。いや、ダメか。どっちにしろダメか。ま、どっちにしろ一回海追放しないと。ダメか。まだダメなのか。遠いな。もう一試合できるかな。できなそうだな。こんな試合でいいのか。みんなの前で行う試合がこれでいいのか。これで本当にいいのか。さあ、あー、でも相手の火力の方が早いか。全部の火力を引かれるとまずい。放送映え考えたいんだけど、でもちょっとまだ負けてないからな。マジックはね、あ、お、お、揃ってきたぞ、揃ってきたぞ。エンド前からかな、これは。あ、でもリマンドされる気がするな、このパルス。どうしよう、エンドか。まあリリアナはどうせいらないから、エンド前にキャストアウトからか。お、結構ね、相手もね、困ってるからね。いや、これリマンド打ちたいのかな、相手。相手リマンド打てなくて困ってる可能性あるな。
エンドに仕掛けないかな、相手ディスカードだし、これ。いや、結構微妙じゃない？まだか、まだ我慢か。まだ我慢、まだ我慢。お、いいね、デュレスはいいね。そうそう、これを維持した方が勝ちそうなんだよね。ここに除去打ってほしいから、相手が我慢できなくなって、ここら辺に除去打ってくるんだよね、もうそろそろ。で、相手春章もエンド前に1体しか出せないから、島1枚で、そのね、急がない、急がないのが大事。ヘリックス、はいはい、まあそうだね、ヘリックスは大事だ。稲妻、まあ1枚は大丈夫、まあそう、そこまではいい、別に4はいい。ここまでだな、俺が食らえるのは。あと何があるかな、ヘリックス2枚、ライトニングボルト3枚。ああ、まあそうだよね、リマンドは食らうよね。まあそうだわな。何がいらない、バッパラがいらないか。ギリオンがいらないか、一番。まあいいや。あと相手は稲妻1枚とヘリックスが1枚ぐらいしかないはずなんで、まあここで、まあもうリマンドは打たれてもいいからキャストするか。ほらほら、まあとりあえずこの海だけ潰しといてと。パッパラ捨てるのなかったな。あ、いい、いいか。まあ殴るか。まあこれまたリマンドされるのかな。またリマンドされる気がする。あ、相手島2枚目引いてる、やばい。これペーパースナック、あー、それダメ、それダメ、それダメ。これもう流刑への道打つしかないか。3はダメだな。3はダメ、危ない。はいはいはい、青駒。あー、春章、春章。あ、負けたかこれ。あ、いやでも檻があるから2点食らうだけか。まだ2点はエンド前に食らう。いや、すげえいいゲームだな。まあここで1点を、まあ1体は食らう。はいはいはい、2点食らう。さあ2、相手の反動に場所にしよう。どうしようかな、どうすれば一番勝てるかな。結局パルス打たないといけないのか。いや、まあここはどうせフェッチ切れないから、フェマナを出してからパルスかな。マナを出してパルス、全部動けるか。ギデオン、ギデオン、いやミシュランも混じってるけどまだ勝たないから、トークン、クルフィックス、相手はね、これが使えるようになったからね、それだけ気がかりなんだよね、これ。デストレート、いや、
試合でライフ得るより次のターン勝つことを狙おうかな。結構今ライフあれだったから 2どっちがいいかな。え、青コマ落としたでしょ。だってまあ青コマフルタップはどっちにしろ一緒だから、ここでゲインができるといいなと。まあこれ使うよね。これまあ一緒なんだよね結局。ああ引かれたー、くそー引かれたー、くそー。いや檻があったから春章は大丈夫だったんだって。だからボルトだけだって、本当に4枚目のボルトだけ。もう4枚目だからね、ぶっちゃけどんだけついてんだよっていう。残り20枚だからライブラリー。くそー40枚で4枚引かれた。くそー、さすがに悔しいな。いやさすがに悔しい。今のは4枚は引き切りすぎだろうと思って。はい、今のから見るに爆薬入れましょうは分かった。あとどうしよっか。残り15分で勝たねばなら。きついなブラッドムーン。ロストレガシーは違うね多分。そういうゲームになんないね。うん、そうダブシンはちょっと減らしていこうかな。で逆にキッチンは出るね。ガラクも出そう、入れようかな。レストインピースはあってもいい、ガラクもあってもいい。こんな感じか。もうダブシン全部減らすか。リディアナとかじゃねえだろゲームが。関節、まあ確かに土地なんかちょっとね、土地適当に入れすぎたね。基本地形もう1枚ぐらい入れてもよかったかも。辛く、まあでもこんな感じか。クルフィックスもでも強いからな。まあおおむねこんな感じか。これは2枚半ですから抜かないし、でも大体こんな感じっすね。これだけ弱そうだな。春章だけか。いやでも春章フェリダ、春章だけか。いやん、はい、じゃあこれは打てないよな、さすがに。見ろしろしろ。はい、これで。まあでもなんとかなりそう。今ので勝てそうになるんだったら。かなり勝ち格だったしな。いや、結構悔しかったな、今のは。白黒。いやー、沼だから、でもどうしようもないか。2段目に打つか。まあ、これからか。もうミドクロから沼かな。ミドクロ沼平地ですかね。ミドクロは確定で、その後は平地かな。森かもしんない。あのクルフィックスも出したいし、3ターン目、2ターン目出し、2ターン目がこっちで2枚半ですかな。難しいね。ブラックムーンもきついからな。ここを森持ってきたらでも多分勝てないんだよな。でまあここは沼から、まあハンデスってリソース削って、で3ターン目にクルフィックス、森からクルフィックスだね。森クルフィックスで沼1枚でも出せる、足してくる。こんな感じですね、オウム。いやセレスティアルパージ取ってればよかったんですけどね。ほらビジョンとライトニングヘリック取ってた。お、森引いた、ラッキー。じゃあ平地か。まあ平地から檻だけ出して5でいいかな。これマナリークされるのアホだからな多分。リバウンドも食らいたくないし。はい、ここなんだろうね。ネゲートは多分さっき打たれてないからマナリークかな。ここマナリークは OK。 はい、
パスで持ってくる土地はもうない。まあね、パスとブラッドムーン両方受けは無理だから諦めた。パスはパスは無理です。そんなにね、全部はケアできない人は。なのでまあこれでいいかなと。そう、ブラッドムーンとパス両方入ってるからね、ふざけたらあかんよって感じだよね。そうなんですよ。さあこの試合だけでもちょっと待って、一応万一のために延長だけ押しておこう。これはなんか熱戦になる気配がする。熱戦の気配を感じるので、さて、お、置けた置けた。あ、てか時間がやべえ、時間がやばいだと。なんだって、時間がやばいは考えてなかった。やばい、気づいたらもう時間がまずい。いや、真面目な話、時間が今残り4分しかないからかなり急がないと勝てない。かなり急がないと勝てないのに結構手札が悠長ハンドっていう。あと4分。急げ急げ、何やったと知らんぞ。サヒーライ、はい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 、まあどうでもいいね。急げー。あ、でもリメイクはいらないか。で、ちょっと急ぎ目になんだけど、そんな急げないという。なお時間。さあ、間に合うか。あと3分です。時間切れ以下はなりそうだね。ちょっとくっちゃべりすぎたか。さっきのゲームがね、ちょっと時間使いすぎた可能性が高いですね、これは。下手だった、俺が。可能性が高い。まあ、3分あれば終わると思うけど、ゲームの内容的にはもう、かなり押してるから。まあ、これは。いや、盤面は押してるけどね。
どうか間違えた、出すマナ間違えました、出すマナ。みどみどみどだった。まあしょうがない、そういうこともある、急いでいるため。2分、まあでもまあ間に合うか。ああこっち、あっちか、アンタップガラクの方じゃないのか。いや2分あれば勝てる、2分あれば勝てる、2分あれば勝てる。まあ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 、まあ、なんとかなるじゃろ、なんとかなるじゃろ。いやリンガリングだったな、だったら、いやアンタップガラクだと思ってた。アンタップガラクで、あーとまあトークンを出してと。まあまあまあ、騒ぐでない。アンタップはそもそも出せない、確かに。そう冷静に考えればわかるんですよね。それがね、できるかどうかは別なんだよな。はい、アタックしてから一応青命令はケアして、まあまあでもまあ 99% 勝ったから大丈夫、もうあと2分あれば2回殺せる。いやー、やかない、フェリーダーサヒーリ、サヒーリをドローゴに消せばいいのか。それであとはサヒーリだけサージカルしたら勝つ。うん、フェリダーサヒーリでしか負けないから。ドロー後にサヒーリを抜くぞと。意外と戦えるんだよな、でカードが強いから。おしゃかったー、耐えー、結構いいデッキだったな。いや強いね、カードが、アブザンはカードが強い。これも強かったしね。うん、いや全然戦えるな、これ。うん、ちょっとね、土地バランス適当でしたね。多分もう1枚ぐらいは基本地形入れた方がいいし。いや意外と強くて笑える。まあそう、セレスタルパージャー入れときましょう。これはちょっと 100% 必須。これまあ墓地帯を取りすぎだから、まあトーモットいらないかな。パージ持ってないの、そんなことある。あ、まあ後で買っときます。次は EDH か。はい、っていう感じでお届けしました。ね、今日はリーグと、まあモダン1試合という形でしたが、これがいらんかね。うん、インスタント除去足りないね。破滅の刃ぐらい入れますかね。はい、いかがだったでしょうかと。まあ意外とね盛り上がったんじゃないかと思います。今週末、ハレリアトーンセンターおよび、全国のハレリアではイクサランプレリリースございます。グランプリ静岡の受付もまだやっておりますので、まあ、グランプリのね、練習にもなると思いますので、グランプリと合わせてグランプリとプレリ両方参加してもらえると僕は嬉しいです。ありがとうございます。では、また静岡でお会いしましょう。お疲れ様でした。ありがとうございました。